おい、なんでそこに突っ立ってるんだよ。少しは心配しろよな。体の汗も拭いてくれよ。お前は俺の嫁なんだから。心配する義理なんてもう感じないわ。不倫をしたあんたに夫婦の義務を果たす資格なんてあんたにはもうないから。私は冷たく告げ、ひろきと姉に持っていた写真を見せつけました。病室でこの事実を明かした途端、姉は大きく動揺しました。その瞬間、私は信じられない光景に直面しました。私の名前はさゆり、28歳の会社員です。大学を卒業した後、物流会社に入社し、それから一生懸命働いています。社会人生活は想像していた以上に厳しく、体力的にも精神的にも大変な毎日でしたが、正社員として会社で働き、給料をもらえることに喜びを感じていました。忙しくも充実した日々を送り、仕事にも慣れ始めた頃、私は友人の紹介で後に夫となるひろきと出会いました。ひろきは大手企業に勤めるいわゆるエリートで、一流大学を卒業し、頭の回転が速く、知識も豊富で、後輩や上司からも信頼されています。それでいて気取った態度を一切見せず、話しやすいいい人柄です。私が仕事の悩みを打ち明けた時、彼は真剣に耳を傾け、的確なアドバイスをしてくれました。そのため、魅力的すぎるひろきから結婚を前提に交際を申し込まれた時は、驚きのあまり声を上げてしまいました。だって私にとってひろきとは雲の上のような存在だったのですから。結婚してから3年が経ち、私は今も仕事は順調に続けています。子供はまだいませんが、ひろきと夫婦2人で仲良く暮らしています。休日は映画を見てまったり過ごし、ドライブで観光をすることもあります。私の実家は私たち夫婦が住む都心から車で約1時間の距離にあり、両親はとても仲が良く、2人で旅行に行くのが趣味でした。父は数年前に病気で亡くなりましたが、それ以降一人になった母のことが心配で、頻繁に実家に帰省しています。ドライブにもなるし、夫も私の実家が居心地がいいと言っているので、自然と足を運んでしまうのです。ちなみにタイミングは微妙ですが、父の死後すぐに姉が離婚して実家に戻っていました。そのため、何かあっても安心だと思っています。夫と実家との関係も良好で、外から見れば何の問題もない夫婦に見えますが、最近気になることが一つあります。それはひろきの帰宅が夜中の12時を過ぎることが増えたことです。理由を尋ねても、今は繁忙期の真っ最中だ、さゆりも仕事をしてるんだから、その大変さくらいわかるだろうと突っぱねられます。確かに繁忙期の忙しさは理解しています。しかし、結婚してからこれほど遅く帰宅することは今までありませんでした。そのため夫が体調を崩さないかと非常に心配しています。母さんも行ってくるけど、心配しすぎだって。ひろきは苦笑いを隠そうともせずに言いました。そんな彼の態度を見て、これ以上何を言っても無駄だと感じ、話をするのをやめました。わかったよ、お疲れ様。お風呂準備してあるからゆっくり入ってきてね。私がそう言うと、ひろきはただありがとうと言って浴室へと向かいました。彼がこんなに距離を置くようになったのはいつからだろうか。かつてはどんなに忙しくてもこんな態度を見せることはありませんでした。人は時間とともに変わってしまうのでしょうか。それともこれが倦怠期というものでしょうか。心にわだかまりが残るものの、とりあえず寝ることにして寝室へ向かおうとしたその時、ソファーに置いてあったひろきのカバンから鮮やかな色のものが目に入りました。本来なら人のものを勝手に見るべきではないと思いつつも、好奇心が勝ってしまい、それを手に取ると今抑え込んだはずの感情が再び湧き上がってきました。それは赤の時計、そしてそれは私が姉にプレゼントしたものです。去年の彼女の誕生日に特別にオーダーメイドで作ったお気に入りのブランドの時計でした。彼女も非常に気に入ってくれたはずです。不安な思いが頭を駆け巡りますが、考えても仕方ありません。明日も早いのに、このままでは眠れそうにありません。しばらくすると、ひろきがお風呂から上がって寝室に入ってきました。ねえひろき、悪いけど寝る前に聞きたいことがあるの、と切り出しました。ひろきは何かなと少し困った顔をしましたが、私は気にせずに続けました。これなんであなたが持っているの？私がそう言って赤の時計を彼に見せました。ひろきの顔色が変わった。ああ、これね、時間を見たいって言って借りたんだけど、間違ってそのまま持って帰ってしまってたんだ。次会った時に返そうと思ってたんだけど、忘れてたよ。そのように説明するひろき。
そうなんだ。じゃあ安心したよ。聞きたかったことはそれだけ。おやすみ、と返しました。ひろきは何も言わずに布団に入りました。しかしその後も私の心の中のモヤモヤは晴れず、結局朝までろくに眠れませんでした。その一件以来ずっと不安な夜が続いており、ついには私は体調を崩してしまいました。朝起きた時から体温計を使わなくても熱が出ているのが分かり、体は鉛のように重く感じられ、頭は絶え間なくズキズキと痛みます。寝不足の体に鞭を打って仕事と家事を頑張ってきたせいか、どうやら風邪をひいてしまったようです。会社に病欠の連絡を入れた際には、きちんと病院に行くようにと言われましたが、車を運転するのも危険な状態で、ましてや歩いて病院に行く体力も気力もありません。ひろきはすでに家を出てしまっていたので、彼に連れて行ってもらう選択肢もありません。仕方なく今日は一日布団で寝て休むことにしました。以前のひろきならきっと看病してくれたでしょうに、そんなことを考えていたら悲しくなってきました。そこで私は感情を振り払うようにして目を閉じました。目を覚ますと窓から差し込む日差しが部屋の観葉植物を照らしていました。どうやらぐっすり眠っていたようです。おかげでひどい頭痛も和らぎ、すっきりとした気分です。しかしまだ外を元気に歩けるほど体調は回復していませんでした。仕方なくひろきに薬や夕飯の食材を買ってきてもらうことにし、スマホを手に取りました。忙しそうなひろきには申し訳ない気持ちでいっぱいでしたが、体調不良の時くらいは甘えてもいいかなと思い、早速電話をかけました。もしもしひろき、私だけど。なんだ、さゆりか。まだ仕事中なんだけど何か用か。さゆりかって妻に向かってそんな言い方はないのではないかと言いたくなりましたが、口喧嘩をする気力もありませんでした。忙しいところ本当にごめんなさい。私今朝から熱があって会社を休んだの。熱がまだ下がらないんだけど、買い物に行けそうにないから仕事帰りに何か買ってきてくれない？すると夫はため息をつきました。ああ、体調不良だなんて甘えてんな。え？体調管理も社会人の仕事の一部だろう。自覚が足りないんじゃないか。今日は俺も仕事が忙しくて家に帰れそうにないから、買い物は自分で何とかしてくれ。そんな、私買い物をする元気すらなくて。人に頼りすぎると甘えがつくぞ。じゃあ俺は上司に呼ばれてるから。そう言いひろきは一方的に電話を切りました。通話が終わった後のプープーという音を聞きながら呆然とし、しばらくスマホを耳に当てたまま動けずにいました。体調不良の人に向かってどうしてそんな言い方をするのでしょう。いくら仕事が忙しいとはいえ、そこまで私との会話を避けたいのでしょうか。結婚当初は私が体調を崩した時に誰よりも心配してくれて丁寧に看病してくれたひろき。ドラッグストアでプリンやスポーツドリンクを買ってきてくれたり、母に電話して熱を出した時に何を食べるといいか聞いてくれたりもしました。そんな心優しいひろきがどうしてそんなに冷たくなってしまったのでしょうか。再び熱が上がりそうな気がして、冷蔵庫で冷えていたミネラルウォーターを飲んだ後、何も考えずに布団に戻りました。ひろきが帰宅したのは結局次の日の深夜でした。私の体調はすでに随分と回復しており、その日は朝から無事に出勤できました。病み上がりで早く寝たかったのですが、ひろきに伝えなければならないことがあったため、彼が帰るのを待っていました。見たい番組はすでに終わってしまい、特に興味もない通販番組を見ていると、ガチャッとドアが開く音がしました。私は急いで玄関に向かいました。おかえり、大変だったね。ああ、ご飯もお風呂も用意してあるけど、どうする？いいよ、どっちもいらない。疲れてクタクタだ。さゆりと違って俺は休む暇がないんだからな。昨日の電話でひろきの冷たい態度を目の当たりにしたため、少しの体調の悪さぐらいで彼が心配してくれるとは思えず、気にしていませんでした。しかし彼が帰宅してすぐに、私は伝えなければならないことがあると言いました。何？もう眠たいんだけど、早くしてよ。実はね、今日会社に行ったら上司に来週の出張を頼まれちゃって、家のことも考えたけど 2,3 日の出張だから受けることにしたの。だから来週は私が不在の間、家のことを頼むね。普段から家事は私が一手に担っているので、ひろきがそれをどうこなすのか少し心配でした。もしかしたら大反対されるかもしれない。でも彼の反応は意外なものでした。あん、出張か。いつ出発するの？来週の火曜日からよ。帰りはまだ決まってなくて、
明日上司と詳しく話をするつもり。決まったら教えるね。わかった。あ、帰ってきたらすぐに連絡してね。そう言ってヒロキはなぜか少し嬉しそうに浴室へと向かいました。え、ヒロキ、寝るんじゃなかったの？気が変わったんだよ。さゆりが準備してくれたから風呂入ってさっぱりしてから寝るよ。出張の話を聞いた後のヒロキの態度が明るく変わったことに私は少し驚きました。以前の私ならその変化を喜んだかもしれませんが、今はそれがかえって疑念を抱かせます。しかし出張がこれから始まるのだから今は憶測で動揺するだけ無駄だと自分に言い聞かせました。それでもヒロキの一瞬の嬉しそうな表情が私の不安をかきたてます。なぜあんなに嬉しそうにしたのでしょうか。出張が近づくにつれてヒロキは家のことは任せて、出張中は仕事に集中してと普段言わないようなことを繰り返しました。出張の日にはヒロキは忙しいにもかかわらず駅まで見送りに来てくれ、行ってらっしゃい、それじゃあまた木曜日にねと手を振りながら笑顔で送り出してくれました。新幹線の席に座り、これまでのヒロキの振る舞いを振り返りました。彼の浮かれた様子、帰宅時間が遅くなった理由、そしてカバンから見つかった赤い時計のことを思い出しました。それらが意味することについて考えを巡らせた時、不安でいっぱいになりました。しかし確たる証拠はなく、出張もまだこれからだと自分に言い聞かせ、出張先へと向かうことに。そして実家に電話をかけるためにスマホの連絡帳を開きました。はい、もしもし。もしもし、さゆりだけど。お母さん。あら、あなたが電話してくれるなんて珍しいわね。ていうかどうしたの、今仕事中じゃないの？ううん、実は出張中で新幹線にいるの。ちょっと時間ができたから電話してみたのよ。前に帰省してから連絡してなかったから。風邪とか大丈夫？出張っていいわね、ちょっとした旅行気分で。何言ってるのよ、仕事よ仕事。本当に母さんの旅行好きは変わらないわね。私はその後、ねえ、お姉ちゃんは最近どう？何か変わったことある？と尋ねました。ああ、香りは変わらず元気にしてるわ。仕事にもちゃんと行っているしね。あ、でも実は今日はお休みを取ってるみたい。朝から家がざわざわしてて、私もいつもより早く起きてしまったのよ。有給取ったってこと？何か特別な予定があるのかな？私は少し心がざわつきました。うん、実はね、今朝からずっと外出の準備をしているのよ。あ、もうすぐ出かけるよね。なんとなくいつも以上におしゃれをしている感じがするの。もしかして新しい彼氏ができたのかしら。念のため確認しようと思っていた自分の不安がどんどん大きくなり、心臓の鼓動が速くなりました。私が言葉を失っている間も、やっと新しい人を見つけたんだね、私も嬉しいわと母は一人で話し続けます。ゆっくりとスマホを耳から離し、母の声が遠のくのを感じながら、いつの間にか通話を終了していました。私はドアに寄りかかりながらスマホの画面をじっと見つめていました。しばらくして再び通話画面を開き、発信ボタンを押しました。その夜、仕事を終えてホテルに戻り、ベッドに横たわると、まるで重い石が全身を押しつぶすような疲労感を感じました。もちろん仕事中は2人のことを考えずに取引先との打ち合わせに集中しました。現時点で浮気の確たる証拠はありません。だから考えても始まらないのです。それでも証拠になりそうなものをどうにかして当てはめようと脳がフル回転しました。ヒロキと姉がいつから、そして今もこの間に一緒にいるのか。いや、もしかすると姉がただおしゃれをしていただけかもしれません。ヒロキも本当に仕事で忙しいだけかもしれません。ではなぜあの時浮かれていたのでしょう。なぜ私が風邪をひいた時に心配を一切してくれなかったのでしょう。その瞬間、もう一度母に電話をしようと思いましたが、一日に何度も同じことを尋ねると怪しまれるでしょうし、たとえ二人が会っていたとしても姉が母に本当のことを話すはずがありません。ああ、これはダメだ、とにかく今は仕事に集中しよう。私はそう思い切り替えました。そして木曜日の夜、3日間の出張を無事に終え、自宅のソファーでリラックスしていました。その日は珍しくヒロキもすでに帰宅しており、久しぶりに2人でゆっくりと過ごしました。私がいない間、家は大丈夫だった？ああ、特に問題はなかったよ。それに3日間って思っていたより短かったな。そう、私にはとても長く感じたわ。でも家が想像していたより散らかっていなくてほっとしたわ。
ご飯は外食したの？ああ、主にファストフードで済ませたよ。さゆりがいなくても洗濯程度はなんとかこなせたから。それはよかった。あ、そうだ、有名なお土産を買ってきたから一緒に食べようよ。いいねと彼が応じると、私は早速お茶とお菓子を用意しました。二人で穏やかに会話を楽しむのは珍しいことです。これがあの疑念を晴らす絶好の機会かもしれません。ところで、私が出張中にあなたは何をしてたの？え？そんなの仕事に決まってるじゃないか。まさか俺が誰か別の女性と会ってたとか思ってる？ごめんごめん、そういう意味じゃないの。ただ、私たちが結婚してからあなたが一人で過ごしたことがなかったから何をしてたのかなって。実家に帰る時もいつも一緒に行ってたし。実家の話題をさりげなく出してみましたが、ひろきの反応は変わりませんでした。そういえば実家のことで思い出したんだけど、帰りの新幹線で久しぶりにお母さんと話したんだ。お姉ちゃんに彼氏ができたかもって。びっくりしたよ、離婚してからずっと男性の影はなかったから。お姉さんに彼氏ができたのか。でも新しいスタートを切れてるってことでいいじゃないか。よかったね。うん、そうね。ひろきは全く動揺する様子もなく、気楽にお土産のお菓子を食べていました。彼がこんなに落ち着いていることに、私はこれ以上何も追求する気になれず、その話題はそこで終わりました。数日後、今度はひろきが地方への出張に向かうことが決定しました。私の出張とは異なり、今回は長期にわたる仕事のようです。成功すれば社内での評価も一段と上がり、異例の昇進の可能性もあり、ひろきはかなり意気込んでいました。そのためか、出張の準備で毎晩のように帰宅が遅くなっています。ひろきのそんな浮かれた様子を見て、私はなんとなく予感していました。それは私が以前出張に行くと伝えた時の彼の反応と酷似していたからです。出張の前夜、ひろきは何かを買い忘れたらしく、家に帰ってきてからコンビニへと急ぎ足で出かけました。その隙に私は彼のスーツケースを調べる絶好の機会と捉え、寝室に足を運びました。幸いスーツケースは開け放たれており、調べやすい状態でした。証拠を探るべくスーツケースの中を見ると、その中身は一見して異常でした。これは本当に出張の準備なのでしょうか。旅行用のガイドブックが意図的に隠されており、その上には人気レストランの予約時間が記されたメモや、仕事ではなさそうな新品のおしゃれな衣類が入っていました。まるで誰かとの旅行を計画しているかのようです。次の瞬間、私は衝撃を受けました。まさか、やっぱり。翌日、ひろきは朝早く家を出発しました。彼が選んだ服装は、前日に目にしたおしゃれなものではなく、いつものスーツでした。私はドアが閉まるのを確認し、すぐに実家に連絡を取りました。しかし、どれだけ待っても応答はありません。私は焦りながらも自分の勤務する職場へと向かいました。そしてその後、まさかの展開が待っていたのです。午前中、病院からの突然の電話に、私は言葉を失いました。もしもし、七海病院ですが、島村ひろき様の奥様でよろしいですか？ええ、そうですが、何かあったんですか？詳細はこちらにいらっしゃった際にご説明いたします。旦那様が怪我をされているため、できるだけ早くお越しください。話を聞いたところ、ひろきは温泉地で足を滑らせてしまい、骨折したために近くの病院へ緊急搬送されたそうです。幸い、命に別状はないようでした。私はすぐに上司に状況を伝え、病院に急行しました。途中、ひろきの勤める会社にも連絡を取りました。通常、出張中であればその事実が会社に報告されているはず。大変お手数をおかけしますが、島村ひろきの妻、島村さゆりです。夫が出張中に入院したと聞いておりますが。私がそう言うと、電話に出てくれた夫の上司から驚きの発言をされました。島村さんが出張中に入院されたというのはどういうことでしょうか。こちらには彼が長期休暇を取っているとの報告しかありませんが、奥様と旅行中だと聞いていますが。そのように返答がありました。これには混乱しましたが、すぐに状況が理解でき、ひろきが出張と偽って旅行に出かけていたことが明らかになりました。しかも私との旅行だと会社に伝え、休暇申請をしていたのです。これを聞いて、ひろきへの怒りが湧き上がりましたが、同時に彼が骨折で苦しんでいる事実もあり、複雑な気持ちで病院へと急ぎました。病院は都心から約2時間のリゾート地に位置していました。
到着後すぐに受付を済ませてひろきのいる病室に向かいました。部屋には予想通り姉がひろきのそばで看病をしていました。ひろき自身は右足を骨折し大きく包帯を巻かれた状態で痛々しい姿をしています。彼がこんなことになってしまってと情けなくつぶやきましたが、私の中では彼に対する同情よりも憤りがかっていました。おい、なんでそこに突っ立ってるんだよ。少しは心配しろよな。体の汗も拭いてくれよ。お前は俺の嫁なんだから。心配する義理なんてもう感じないわ。あんたがどんなに大変でもね。あんだよ、俺は仕事が忙しかったんだ。それに疲れすぎて怪我をしてしまったんだよ。夫はそう言い訳しましたが、その言葉にはもう何の重みも感じませんでした。そうやって嘘に嘘を重ねていけばいいわ。仕事もしないで遊んでいただけのくせに。あんだとは。ひろきはそう言って顔を真っ赤にして動こうとしました。しかし次の瞬間バランスを崩しベッドから落ちてしまいました。そしてギャーと悲鳴を上げてしまいました。看護師が駆けつけ状況を尋ねてきましたが、私はただ裏切った夫を冷静に見下ろしていました。勝手に落ちただけですよ。不倫をしたあんたに夫婦の義務を果たす資格なんてあんたにはもうないから。私は冷たく告げ、ひろきと姉に持っていた写真を見せつけました。そう、私が出張へ行くとひろきに告げたあの日、ひろきの満足げな様子と姉の行動に何か引っかかりを感じ、探偵に依頼して3日間にわたって2人の動向を監視してもらっていたのです。結果彼らの不貞の証拠をつかむことができました。提供された写真にはひろきが姉とホテルで合流する一部始終がしっかりと捉えられています。病室でこの事実を明かした途端、姉は大きく動揺しました。彼女は必死に否定し、違うの、本当の相手は私じゃないと繰り返しながら隣のベッドのカーテンを開けました。その瞬間私は信じられない光景に直面しました。カーテンの向こうにはなんと私の母がいたのです。しかもひろきよりも重い怪我をしていました。この状況を前にして私は頭が混乱しました。ちょっと待って、なんでお母さんがここにいるの。すると姉は落ち着いた様子で話し始めました。本当のこと話すから聞いて。ひろきの浮気相手は私じゃないの。実はお母さんだったんだよ。この衝撃的な発言に私の心は凍りつきました。母とひろきが一緒に旅行していたのは事実で、混浴風呂でのアクシデントが2人を同時に病院へと運ばせる原因だったのです。姉は続けて母が父の死後にどれほど落ち込んでいたか、そして私と夫の関係を羨ましく思っていたかを説明しました。それから私に内緒でひろきと連絡を取り合っていたことまで明かされました。もう言い訳は聞きたくないわ。ごめんなさいと謝ってきた母に私はそう言いました。この一連の事態はどう考えても異常です。そして最初から全てを知っていたんだねと言って、私は姉にも失望しました。母と妹の夫が関係を持つなど受け入れがたい現実でした。どうして私に黙っていたの。私の問いかけに姉はため息をつきます。ひろきとお母さんが関係を持ち始めてからさゆりが知らないうちに何とかしようと必死だったのよ。そんな中お母さんからもしもの時のために私を浮気相手に見せかけてほしいって頼まれてたの。それを断れなかったの。その言葉に私は怒りを覚えました。そんな時に一瞬でも私のこと考えた。姉は静かに答えた。私も大変な時期だったからお母さんの孤独を何とかしたかったのよ。それにひろきさんが来るようになってからお母さんが明るくなった気がしてたし。私は絶句した。自分の家族がこんなにも身勝手で道徳感が狂っているなんて。そしてこんな証拠もあるのよ。姉がそう言って IC レコーダーを取り出しました。彼女は万が一にも自分が無関係であることを示すため、ひろきと母の会話を録音していたのです。再生ボタンを押すと、そこにはひろきと母の声がはっきりと記録されています。二人の会話、そして私のことを笑い話にしている声が聞こえてきました。その瞬間、ひろきが急に声を上げました。違う、そのおばさんが自分から迫ってきたんだ。断ろうとしたのに、毎回。私は冷静にひろきを見つめていました。本当にそう思ってるの？それならなぜこんなに楽しそうに話してるのよ。そしてひろきの言葉に母は憤慨して反論しました。あんたこそ年上の魅力に惹かれたって言って近づいてきたんでしょ。嘘つきはやめて。ちょっと若いからって勘違いも甚だしいわ。
両者はお互いに非難し合うが、誰が先に誘ったかなんてもはや重要ではありません。私はもうこれ以上は関わりたくないわ。私にはまだ片付けなければならない仕事があるの。さゆり、あなたにはお姉ちゃんがいるからね。そう言って姉は立ち去ろうとするが、私は彼女を引き止めました。待って、あなたも無関係ではないわ。ちゃんとした加害者よ。あ、なんてこと言うの。確かに母とヒロキの裏切りは許せない。でもその事実を知りながら偽装に協力した姉も同じくらい責任があります。私は彼ら全員から慰謝料を請求し、裏切られた痛みを一生忘れさせないつもりです。数日後、私は弁護士に依頼してヒロキとの離婚手続きを進めました。そして彼と母に対して大きな慰謝料を勝ち取ることに成功しました。後から分かったことだが、姉の離婚原因も彼女自身の不貞だったそうです。だから彼女がこんな行動を取れるのも納得がいきます。そして姉は未だに元夫に復縁を迫っていますが、きっぱりと断られているそうです。ヒロキに関しては退院後すぐに職場に復帰したものの、居心地は相当悪いものになったようです。彼に関する悪評は社内に広まり、結局は地方の支社へ移動になったが、そこでも孤立しているとのこと。一方、母は事故で車椅子生活を余儀なくされ、ヒロキに介護されながら辛辣な日々を過ごしているそうです。この自業自得な状況ほど彼らにふさわしい結末はないでしょう。私は彼らとの縁を完全に切り、二度と関わることはないと心に決めました。しばらくは恋愛はいいので、仕事に打ち込みながら独り身の生活を謳歌しようと思います。最後までご視聴ありがとうございます。もしよかったらチャンネル登録よろしくお願いいたします。では次の動画でお会いしましょう。結婚の喜びもつかの間、わずか2ヶ月後に私は夫との絆を断ち切った。その理由は何かと問われれば、彼の不誠実さに他ならない。彼は私に対して残業という名の嘘を重ね、裏で浮気を繰り返していたのだ。今思えば、新婚旅行を終えて直後から彼の態度がおかしかったのはそのせいだろう。私は親友の助けを借りて彼の不貞の証拠をつかみ、夫への復讐に完璧な舞台を設けた。彼が私を裏切ったことを必ず後悔させてみせる。私の名前は友果、25歳。つい先日4年間付き合ってきた涼二と結婚し、新たな生活を始めた。私と涼二は大学で出会い、学部も同じだ。そんな彼との出会いが私の人生を大きく変えることになるとは、その時は思ってもみなかった。就職後も涼二との付き合いは続き、自然と結婚へと至る。大勢の人たちから祝福を受けて、私たちは結婚式を挙げた。その後すぐに新婚旅行に出かけたのだ。旅行先は美しい自然と美味しい食事で知られる北海道。このご時世だから海外旅行は控えて国内にしようと思った。初めて訪れた北海道は涼二にとって楽しい場所だったようだ。彼はどこへ行くにも写真を撮ってと私に頼んできた。彼の子供のような無邪気さに私も自然と笑顔になった。だが、もともと彼は写真に写るのが好きなタイプじゃない。初めての体験がこうも人を変えるとは驚いた。これはいい変化だ。ここぞとばかりに記念だと思って観光地で彼の写真を撮った。だが、一つだけ気になることがある。それは夫が嬉しそうに写真を撮るのはいいが、彼はなぜか自分一人で写りたがるのだ。私は夫に、せっかくの新婚旅行だから二人で一緒に写真を撮ろうと提案した。しかし彼は一人で撮りたいとそれを渋ったのだ。理由を聞くと、目を泳がせながら両親に送るからと答える。私はすかさず、それなら二人一緒がいいだろうと返した。すると彼は渋々ながらツーショットを承諾。いやいや、撮っていることもあり、二人で写っている写真はあまりいい表情ではなかった。なぜそんなに不機嫌な顔をするのか。一生に一度の新婚旅行で二人の思い出を写真に残しておきたいだけなのに。こうして私たちの新婚旅行は楽しいとは言えないものとなってしまった。私たちの新婚生活はまだ始まったばかりだ。それなのにもう私たちの間には暗雲が立ち込めていた。旅行から帰ってきてからというもの、夫の生活が一変したのだ。
旅行中に少し揉めたこともあったが、それ以上に彼が何かを隠しているように見える。彼は仕事が忙しいと残業が増え、急に出張が入ることも多くなっていった。さらに休日には友人と遊びに行くと言って家を空けることも増えたのだ。私たちは一緒に食事をする時間も減り、気づけば私一人で食事をすることが多くなっていた。新婚なのに一人の時間が増える一方だ。私の寂しさは日に日に深まっていった。このままでは私たちはすれ違ってしまうだろう。私は何とかしなくてはならないと奮闘したのだ。とある日、少しでもコミュニケーションを取ろうと夫が帰ってくるのを待ち続けた。時計は夜中の1時を指している。すると家のドアが開く音とともに夫が帰ってきた。おかえり。お前なんで起きてんの？うん、ちょっと話したいことがあるの。今何時だと思ってんの？俺明日も仕事なんだけど。夫はめんどくさそうにスーツを脱ぎ捨てる。私の真剣さを悟ったのか、夫は気だるそうにリビングの椅子へ腰をかけた。私は彼の目を見つめながら今の自分の気持ちを素直に打ち明ける。新婚旅行から帰ってきてから一緒にいる時間が減ったよね。そんなこと仕方がないだろう、仕事が忙しいんだから。でも結婚するまで残業や出張なんてそんなになかったよね。ああ何、俺に仕事すんなって言ってんの？昇進のために頑張ってる俺に。だからってともか、お前めんどくさい。俺は仕事してんの、それ以上それ以下でもない。もうこの話は終わり。私の話を遮ってまで言い切った夫は大きなため息をつく。彼のその表情からは苛立ちが伝わってきた。そして彼は無言で寝室へと行ってしまったのだ。私たち夫婦はお帰りとただいまという簡単なコミュニケーションすら取れなくなっているのが嫌でもわかる。私は一人部屋に残され、深い虚無感に覆われた。夫へ気持ちが伝わらなかったという現実に涙が溢れそうだ。夫の態度はその後も一向に変わらなかった。夫婦として過ごす時間は日々減少していくばかりだ。私が先に就寝する日々が続く。ちなみに何回か彼の帰宅を待っても見た。だが疲れているからとさっさと一人で寝てしまう。こんなことを繰り返すたびに付き合っていた頃のことを思い出す。仲が良かったのに、やはり諦めきれない。できることはとことんやってみよう。私は再び自分を奮い立たせた。前回は当事者同士の話し合いで失敗。同じ轍を踏まないように慎重に行動する。私は親友に相談することを決めた。親友の凛は中高大と同級生だ。夫である領事のことも同じ大学だけあってもちろん知っている。結婚式ではスピーチも快く引き受けてくれた。私は凛を自宅へ招き、一連の出来事を説明した。多少なり結婚後の夫婦関係はそうなるもんだよ。まだ結婚したばかりだよ。確かに早かもよね。でも言い方はあれだけど、私自身も夫に対して雑になることあるしな。そういうもんなの？全部がそうとは言わないけど、結婚さえしちゃえば離婚なんて想像できないし、安心しちゃって妻や夫をおざなりにする人は一定数いるかもね。なんかやだな、釣った魚に餌をあげない論みたいなの。そうだね。友果は十分悩んだと思うけど、もう少し経過観察してみようよ。その後凛は終始私を元気づける話題で盛り上げようと頑張ってくれていた。別れ際に凛は私の手をぎゅっと握り、一人じゃないよと目を見て言ってくれたのだ。私は凛との話を思い返す。私はこの結婚生活を一生続けられるか自信が持てなかった。夫との関係改善のために話し合いを試みたが、それも不発に終わってしまった。今できることは経過観察。私は余計なことをせず、彼の行動や発言に注視するように徹したのだ。そんな日々を過ごしていたある日、凛から電話がかかってきた。あの後涼次君とはどう？相変わらずだよ、すれ違いの毎日。何を言ってもめんどくさいで片付けられてるよ。友果はこの先どうしたい？結婚生活がこのままなら終わらせた方がいいかもしれないって思ってる。そっか、あえて言葉にさせてもらうけど離婚したいってこと？うん、決して強がりなどではない。
私にとってこの結婚は孤独だ。私の顔を怪訝な表情で見る夫、私の言葉にため息をつく夫、声を上げることさえしづらいこの生活を続けていくのは正直きつい。ともか、私の話を冷静に聞いてもらいたいんだけど。何？りょうじくん、多分浮気してると思う。その突然の報告に私の頭は真っ白になった。しばらく言葉を失っていると、リンは詳細をゆっくりと話し始めた。パート中に、りょうじくんと女性が腕を組んで買い物に来たの。気がついた時にはすぐ隣にいて見つかりそうだったし、仕事中で写真は撮れてないんだけど。りょうじだったんだよね。間違いない？うん、間違いない。一緒にいた女性はマスクして帽子かぶってたんだけど、りょうじくんはマスクしてなくて全部顔が出てたから。それに日用品を買ってたし、この近くに女性の家があるんじゃないかな。そっか。少し時間もらえる？今は冷静に判断できないや。私にとって絞り出した精一杯の返事だった。凛と電話を終えた私は結婚後の領事の行動を振り返る。一人で撮りたがる写真、多すぎる残業と出張、休日の外出、深夜の帰宅、話し合いの拒否。ああ、もう完全に黒だ。当事者だとこんなにも気がつかないものなのか。凛はきっと領事が浮気している可能性に気がついていたんだろうな。頭の中で考えを一つ一つ整理していくと、私は自然と冷静になれた。私はスマホを手に取り、リンへメッセージを送った。さっきはありがとう。気持ちに整理がついたよ。りょうじとは離婚する。送信後、しばらくしてリンから返信が来た。わかった。協力させてもらう。短めだけど、頼もしい返信に私は笑みがこぼれた。覚悟を決めると意外とすっきりするものだ。もう、うじうじとは悩まない。向こうの遊席できっちり離婚してやる。その日私はそう決心したのだった。それからというもの、リンからの証拠写真が定期的に送られてきている。写真だけではぬるいと来店時間や曜日までテキストにしてくれている万能っぷり。本当にありがたい。頼もしい親友だ。だが一つ気がかりなことがある。リンと領事は顔見知りだ。彼にリンの存在がバレてしまっては元も子もない。そんな心配をする私にリンが自撮り写真を送ってくれた。帽子にマスク、普段かけているメガネはマスクで曇るからとコンタクトにしているようだ。ああ、これならバレないだろう。こうまでして私のためにパート終わりに張り込んでくれているリンには感謝しかない。証拠写真がたまると同時にリンが妙なことを言い出した。今日送った写真だけど、この女性どっかで見たことある気がする。その文字で私は写真に目を凝らす。しかしその女性も帽子にマスクではっきり顔がわからない。直接見て写真を撮っているリンと送られてくる写真を見ている私とでは視覚が違うのだろう。本来は直接対峙したいが、私は完全勝利で離婚をしたい。まだ直接顔を見るわけにもいかないのだ。そんな中、とうとうその女性が誰だかわかる日がやってきた。それは、リンからのメールで発覚したのだ。思い出した。りょうじくんと一緒のサークルだった鈴木美希だよ。りょうじは映画鑑賞のインカレサークルに所属していた。そのサークルは大学名を問わず、近隣の大学生同士で作られたものだ。ちなみに美希とは面識もある。なんだったら年賀状のやり取りもしているのだ。私たちの結婚式の二次会にも押しかけてきたのでよく覚えている。よくもまあニコニコしながら私の手を取って、おめでとう、末永くお幸せにね、なんて言えたもんだな。別に親しいのは構わない。誰にだって友人はいるし大切な存在だ。だが浮気は話が違うだろう。人の道に反している。許せない。もともと離婚は決めていたが、相手がはっきりとわかるとさらに怒りが増す。私は夫に対する怒りがさらに湧き上がってくるのを感じた。信じられない。どこまで私をバカにするつもりなのか。結婚したばかりで浮気、しかも相手は共通の知人だ。冗談にも程があるだろう。絶対に許さない。必ず報いてやる。私の彼らに対する復讐心はさらに高まるのだった。私は
これを機に何の罪悪感もなくさらっと領事のスマホをチェック。今までは気がとがめてできていなかったが、もう人間扱いするのをやめた途端、平然と中身を調べることができたのだ。その中身とは見事に真っ黒、出るわ出るわの証拠の数々。半裸の二人が絡み合いながら微笑み合うものや行為中の動画なんてものもあった。私はそれらから目を背くことなく淡々とデータコピーに勤しむのだ。これで証拠は完璧、残すところは現場を抑えるだけとなった。私はすぐに行動を開始した。事前にリンから情報を得ていたため、たやすく行動に移せたのだ。夫たちは月水金とリンのパート先に買い物へ来る。鉄槌決行の日を水曜日に定めた。決行日当日、スーパーマーケットの近くで待機していたところ、夫とミキが現れた。領事がミキの肩を抱き、それを嬉しそうに受け入れているミキ。彼らは荷物を持って駐車場に向かっている。私は彼らの前に立ちふさがった。友か、なんで？声震えてるけどどうした？いや、急にどうしたの？こんなところで。浮気の現場を抑えに来たんだよ。ごめんごめん、俺もミキも遊びだからすぐに別れるよ。すぐに別れてほしいのは私とね。もちろんあなたの遊跡でね、証拠もたくさんあるんだよ。取り付く島もない私に、夫は今更どうでもいい浮気の経緯を語り出したのだ。彼の話では新婚旅行直前からすぐにメールでやり取りを開始。きっかけは結婚式の二次会。ミキが夫を誘ったそうだ。新婚旅行で一人で撮りたがったのもミキから写真を請求されたのが理由だという。体の関係を持ったのは新婚旅行から帰ってきた直後だそうだ。それからは私には残業や出張といって時間を作り、体を重ねていたという。まあそんな感じでしょうね、という感情しか湧かない。今さら何を言われても離婚一択なのは変わらない。領事に対する私の愛情はとっくに枯渇しているのだ。そういうのどうでもいいから家の鍵出して、同じ空気吸うのも無理。いやだから俺たち家庭を壊すとかそういうんじゃないのよ。お互い後腐れなく遊ぶって感じの関係なんだよ。バカなやつ、何も分かってないな。まあ私には関係ないか。あんたの価値観を押し付けてくんな。私が無理だ、キモい、離婚するって言ってんの。早く鍵出せクズ。だだこねてっとこれ実家に送るぞ。私が出した生々しい証拠に初めて余裕がなくなる夫。渋々家の鍵を差し出した。ミッキー、多分すんなり応じる気なんだろうけど、慰謝料請求するよ。はい、お疲れ、解散。私は二人をその場に残し車に乗り込む。そして夫にメールを送信した。この足であなたの実家へ向かいます。スマホ画面を見た瞬間、夫が焦った顔でこちらを見る。そして私はそのまま車を発進させた。彼の実家に到着するまでの道中、私のスマホは鳴り止まない。電話が鳴ったりメールが鳴ったりと大騒ぎだ。車を走らせること20分程度で彼の実家に到着した。突然の訪問にもかかわらず、義両親は快く受け入れてくれた。今からすることを思うと胸が痛む。義両親は私を本当に可愛がってくれていた。付き合っている当初から親切だったし、結婚も大いに喜んでくれたのだ。だが意外なほど義両親とは和やかに話をすることができた。やはり人生経験が違うのだろう。突然嫁だけが来ることの意味を悟っているようにも見えた。まず初めに口を開いたのは義母だ。領事は来るのかしら？はい、多分来ると思います、タクシーで。そっか、それならあの子の第一声を待とうかね。やっぱり悟っているようだ。義母は領事が到着するまでの間、他愛もない話で私を笑わせてくれた。すると呼び鈴が連打される。領事が到着したようだ。彼は血相を変えた顔で今へやってきた。ちょっと、離婚はマジで無理。まだ結婚したばっかだよ。こんなすぐ離婚とか周りに知られたらお前だって恥ずかしいだろ。ああ、こいつ本当にどうしようもない。離婚したくない理由が世間体か。本当私のこと舐めてんな。
いや、あんただって買ってすぐ壊れたら商品返品するでしょ。人も同じだよ。結婚式から不倫スタートするポンコツなんていらないでしょ。返品だよ。まあ真剣な話、もう無理なんだよ。遊び感覚で誰とでも関係持つ男とか汚くて無理。まんまと騙されているのもバカすぎて無理。私の細胞がもうあんたを拒絶してるから無理。世間体なんてどうでもいい。あんたの全部が無理。証拠はあるの？え、ああ、はい、あります。見たいわ。会話に割り込んでまっすぐ私を見つめる義母。その表情は私は後押ししてくれているように感じる。いや、これ見たらお父さんもお母さんも傷つくと思うんですけど。構わないわ。見せてもらえる？そのやりとりに猛烈に焦る夫。それを義父が一括して証拠の鑑賞会が始まった。両親からしたら目を覆いたくなるようなものだ。それでも彼らは止めることなく見続けたのだ。こんなのプライバシーの侵害だ。訴えてやる。やれるもんならやってみんな。そん時は私たちがともかちゃんから無理やり奪ってみたって証言してやるよ。やっとのこと発言した夫の言葉はあっという間に義母にかき消された。子供のように泣きじゃくる夫。そんな息子を放置して義両親は私へ深々と頭を下げる。私は義両親の謝罪を受け入れた。義母が責任持って書かせるとのことで離婚届を手渡したのだ。こうして私は無事に離婚した。双方から慰謝料が支払われ、晴れて独身へと戻ったのだった。その後領事にはさらなる地獄が待ち受けていた。ミキに会社へ突されたのだ。何でも領事は遊びのつもりでもミキは違った。本気で私から領事を奪う気満々だったのだ。ミキの念願かなって私たちは離婚したが、領事からは関係を清算したいと言われて激高したそうだ。だがそんなこと分かりきっていることだろう。誰が見たってミキは後腐れとは真逆を行くタイプだ。だいたい後腐れない人はわざわざ二次会なんて狙わない。旅行中に写真を送れなんてバレるようなことはわざわざしないもんだろう。まんまと騙されて面倒な人に引っかかったのだ。これが原因でこれまでのことは全て会社に露呈してしまった。同期から大学の学用に知れ渡り、領事は孤立する羽目に。居心地が悪くなった領事は会社を辞めた。それでもミキの留飲は下がらず、実家にも突。警察を呼ばれ、その後接近禁止命令が出されているそうだ。一方の私はというと、引っ越し先で今まで通りの生活を送っている。仕事は可もなく不可もなく、本当に何も変わっていない。まあ結婚から半年もしないで離婚だし、変化が少なくて当然か。今はまだ独身を謳歌したいと思う。いつかこの体験も自分の糧になったらと思っている。そしてまた新たな出会いがあった時に役立てたいと思うのだった。最後までご視聴ありがとうございます。もしよかったらチャンネル登録よろしくお願いいたします。では次の動画でお会いしましょう。これはあなたのためだからね。一人でゆっくり羽を伸ばせるだろう。でも掃除は必ずしておけよ。俺たちはハワイに行ってくるからな。そう言って義両親と夫は私を置いて家を後にした。わかったわ。しっかり掃除をしておいてあげる。ただし帰ってきた時にあなたたちの家はないから。私はすぐにある行動に出た。今に見てるがいい。私を舐めてると痛い目に遭うんだからね。私の名前はかすみ、34歳の会社員だ。夫の翔太とは結婚して2年になる。私たちの出会いは合コンだった。私は恋愛には奥手で、なかなか自分からアプローチができないタイプだった。一方、翔太は自ら積極的に話しかける人で、その時の合コンでは彼が私にいろいろと質問をしてくれた。そのおかげで私も自分のことを話すことができ、合コンを楽しむことができたと思う。それから彼は私の隣の席に移動してきて、私にアプローチをしてくれた。そして連絡先を交換し、その後メッセージのやり取りを行うようになって距離が縮まっていった。何度か食事やデートにも行き、その後私たちは付き合うことになった。
私は仕事がものすごく忙しいのだが、彼は私の都合にいつも合わせてくれた。そんな心優しい彼のことを私はどんどん好きになっていった。そして順調に交際を続けていった私たち。交際を始めてから1年半ほどが経った頃、彼は私にプロポーズをしてくれた。この先の未来も霞と一緒にいたら幸せに過ごせると思うんだ。少なくとも俺が幸せになることは確定していると思う。だから俺と結婚してください。私は彼のプロポーズにクスッと笑ってしまった。でもとても嬉しい言葉だった。私といることで幸せになれるなんて言われて嬉しかった。私はもちろん彼からのプロポーズを承諾。こうして私たちは結婚することになった。それからお互いの親に挨拶をし、顔合わせを済ませて結婚式を挙げた。たくさんの友人や職場の人たちが参列してくれて、とても思い出深い結婚式になったと思う。その後、私たちは新婚旅行に行き、帰国後に一緒に暮らし始めた。新婚生活はとても楽しかった。私たちは共働きなので家事を分担し、負担が偏らないようにした。彼は慣れないながらも料理を手伝ってくれて、私はとても助かった。新婚というのはそれだけでウキウキするもので、一緒にいるだけで幸せな気分になれる。そういう状況だったこともあり、最初の頃はうまくいっていたと思う。それでも、ちょっとずつお互いの嫌な部分は目につくようで、夫については食事についてだった。夫はとにかく苦手なものが多くて、これは食べられないとか、これは苦手とか、私が作ったものを食べられないことが多かった。野菜全般が苦手だし、魚も得意じゃない。基本的にこってりしたものや肉料理が大好きで、要するに体にあまり良くないものが好きだった。しかしそんなメニューばかり食べていたら間違いなく病気になってしまう。だから野菜を取り入れたり、魚のメニューの日を作ったりしていたのだが、夫はなかなか食べようとしてくれなかった。野菜は苦手なんだよ。いやでもコンソメスープだからさ、味は美味しいよ。魚とか嫌いなんだけど。ホイル焼きにしてて、キノコとバターも乗ってるから、お醤油垂らしたらすごく美味しいって。私はものすごくメニューを工夫して、なんとか夫に野菜や魚など健康にいいものを食べさせようとした。まるで小さい子に食べさせるように細かく切った野菜をハンバーグに入れてみたり、どうやったら野菜を食べさせられるかいつも考えた。これが私が専業主婦ならまだ100歩譲って仕方ないと思えるのだが、私はバリバリ働いていて、できれば家事とかは時短したいと思っていたほどなので、料理でここまでいろいろと制限されるのは正直辛かった。それでも当時は夫のことがまだ好きだったし、新婚だから結婚生活もちゃんとしたいという思いがあって頑張っていた。そうしてなんだかんだで結婚生活も2年の月日が流れていた。自分でも家事と仕事を頑張って両立させていたと思う。しかも結婚してから1年くらいが経った頃には、夫は掃除や洗濯などの家事もめんどくさがってやらなくなっていた。だからここ1年ほどは私が家事を全部やっている状態だったのだ。そんな中、私は前々から叶えたいと思っていた夢の一つを叶えることに。それは自分の家を購入することだ。私は昔からマイホームを建てることが夢だった。だからずっと貯金を頑張ってきたし、社会人になってからも投資を積極的に行って資産を増やしていた。そしてつい最近、納得がいく資産が貯まったのと、新築で私の理想通りの建て売り住居が売りに出されたのを見つけ、ついに購入することにしたのだ。おお、ここが俺たちの新しい家か。そうだよ、すごいいい家でしょ。最高だな。広いし部屋数も多いし、新築だから綺麗だし。夫も新居をとても気に入っている様子だった。そうやって喜んでいる姿が見られて私も嬉しかった。これから子供が生まれたりしたら、庭で遊んだりして幸せな時間を過ごすんだろうな。私は新居での生活にワクワクした。だが、1ヶ月もしないうちに私の幸せな新居生活は崩れていくことになる。きっかけは、新居に引っ越してから1週間くらいが経った頃に、義両親が遊びに来たことだった。まあ、とっても素敵な家ね。すごい立派だな。義両親は新居に遊びに来てすごくはしゃいでいた。翔太すごいわね、こんな立派な家を購入するなんて。へへ、だろ。
男たるものマイホームくらい持っていないとな。この時に夫が得意げになっているのはちょっと違うだろうと思ったが、深く気にはしていなかった。だがまさかあんなことになるなんて。義両親はその翌週も家にやってきた。え？ちょっとあなた、またお母さんたちを呼んだの？私はさすがにそれはないだろうと思い、夫を部屋に呼んで話をした。だが夫は全然悪びれた様子はなかった。なんだよ、別にいいだろう。お前だって引っ越してすぐに自分の親を呼んだじゃないか。あれは私の親が引っ越し作業を手伝ってくれたからでしょ。それに引っ越した日にしか私の親は来てないじゃない。あなたの親は2週連続で来てるのよ。俺はこの家の主なんだから別にいいだろう。嫁に来た立場で文句を言うなよな。そんな。私は夫の態度に驚いた。そしてその時に義両親が部屋にやってきて驚きの発言をした。そうだ、私たちが寝る部屋はどこになるんだ。私は耳を疑った。寝る部屋とはどういうことだ。すると夫は立ち上がり、こっちだよと言って別の部屋に義両親を案内した。来客用の布団をとりあえず使ってよ。私はまたすぐに夫を部屋に呼んだ。あんだよ、また呼び出して。ちょっと、寝るってどういうこと。まさか止めさせるなんて言わないでしょうね。そのつもりだけど、何が問題なの。私は目を見開いて驚いた。私に相談もなしに勝手に夫は義両親を泊まらせる計画を立てていたのだ。そしてそれに簡単に乗っかる義両親も厚かましい。普通は遠慮するものじゃないだろうか。それから義両親は自分の家のようにくつろぎ、私にお茶を入れてくれとか、お菓子が食べたいだとか、いろいろと要求してきた。私はあんたたちの家政婦じゃないのに。そしてその日は寿司が食べたいと義両親が言い出し、夫が勝手に高級寿司の出前を取ってしまった。しかも支払いは私に任せてくるのだ。いくら義両親が来ているからってこんな散財の仕方はするもんじゃないだろう。そして義両親は当たり前のように風呂に入り、夜は夫と晩酌もして自由に過ごしていた。夜遅くまで飲んで話して騒いで、そしてようやく部屋に入って寝てくれた。私はものすごく気が張って疲れた。絶対に今度は泊まりなんてさせない。っていうかしばらく義両親には来てほしくない。そう思っていたのだが、数日後私が仕事から帰ってくるとなぜか義両親が家にいた。ああ、お帰りなさい。え？どうしてお母さんたちが？まあまあ、そう驚かずに。晩ご飯を作ってあげたんだから感謝してちょうだい。義母は勝手にキッチンを使っていて、人数分の食事が用意されていた。母さんがわざわざ作ってくれたんだ、感謝しろよ。夫はこの状況が当たり前であるかのようにそう言った。食事の後、すぐに私は夫を部屋に呼んだ。どうしてお母さんたちが勝手に来てるわけ。別に勝手じゃないだろ、晩ご飯だって作ってくれたんだから。まさかこのまま泊まるだなんて言わないでしょうね。もう夜遅いし泊まらせるよ。何の問題もないだろう。いや、あるわよ。ここは私たち夫婦の家なのよ。うん、だから俺が親を呼んだって問題ないだろう。夫は悪びれた様子もなくそう言った。私は絶句してしまった。この人には常識が通用しないのだろうか。そして義両親は当たり前のように泊まり、また私が会社に行く時間になっても帰らなかった。このまま日中もここで過ごすつもり。義両親は当たり前のように朝食を食べ、そしてソファーに座ってワイドショーを見ていた。こんなのただの居候じゃない。私は気がめいりそうになりながら仕方なく仕事に行った。私が働いている間も義両親は新居で好き勝手に過ごしているのだと思うとすごく嫌な気分になった。せめて私が仕事から帰ってくる前にいなくなっていてほしいのだが。だがそんな期待はすぐに打ち砕かれた。それどころか義両親の荷物がさらに増えていた。なぜか義両親が寝室代わりに使っている部屋もタンスが新しく入っているし、義両親の衣服も増えていた。ちょっと、あなたあれどういうこと？あの部屋はお客さんが来た時用の部屋であって、お母さんたち専用の部屋じゃないんだけど。ああ、あそこは今日から俺の親の寝室だから。は？どういうこと？もうここまで来たら同居していいかなって思って。ちょっと待ってよ、同居？そんなの私認めてないんだけど。
なんだよ、嫁のくせに文句を言うのか。嫁とか旦那とかないでしょ。夫婦のことなんだから二人で話し合って決めるものよ。そんなこと言われても、もう親も実家売ったから。はあ？なんでそんなこと勝手にしたのよ。母さんたち、この家をすごく気に入ったんだよ。それなら親孝行も兼ねて一緒に暮らすかってことになったんだ。私はめまいがした。夫も義両親も本当に自分勝手だ。まさか夢のマイホームが地獄の同居空間になるとは思いもしなかった。そして私が何を言っても夫は意見を変えてくれず、義両親も追い出そうとしてくれなかった。お前はひどいな。普通は夫の親を大事にするもんだろ。どこまで心が狭いやつなんだ。いやいや、ひどいのはどっちだ。妻に相談もなしに勝手に親との同居を決める方がおかしいだろう。それにこの家は買ったばかりの新居だというのに。私は夫にものすごく幻滅をした。そしてそれから強制的に義両親との同居生活が始まってしまった。最悪なことに義両親は家事を全然してくれなかった。また夫と同様に偏食で、私が作った料理に手をつけないこともしばしば。せっかく私が仕事後に作ったというのに食べられないと言い、勝手に出前を取るのだ。ピザだったりうな重だとか天丼だとか頼む日もあった。しかも支払いは私に任せてくる。この前なんか珍しく自分で払ってると思ったら、私の財布からクレジットカードを出して使っていた。それを知った時はゾッとした。こんな泥棒みたいなことを勝手にするなんて。私はさすがに我慢できず、そのことについて義両親に注意をしたのだが、二人とも全く悪いと思っていない様子だった。嫁が旦那の親に尽くすのは当然のことでしょ。本来なら専業主婦になって家のことをもっとちゃんとやってほしいくらいなのに、働くことを許可してあげてるんだから、お金くらい出しなさいよ。この人たちは自分たちが世界の中心だとでも思っているのだろうか。そして夫も義両親の言葉にうんうんとうなずいている。私はとことん彼らを軽蔑した。そんな中、義両親と夫は驚きの行動に出たのだった。それはある日の金曜のこと。私は残業で帰りが遅くなった。晩ご飯が用意されていないことで怒られるかなと思っていたのだが、仕事を終えても義両親や夫から連絡は来ていなかった。ああ、また外食をしているか出前を取っているかだな。そう思って家に帰ると、義両親と夫の姿がなかった。あれ？まだ外で食べてるのかな。もしかしたら飲みに行ってタクシーとかで遅くに帰ってくるのかもしれない。まあいずれにしても家に彼らがいないこの時間は快適だ。私はふーっと一息ついて自分の晩ご飯を用意しようとした。すると食卓テーブルの上に書き置きがあるのを見つけた。私たちは旅行に行ってきます。帰ってくるのは月曜の朝かな。そう書き置きには書かれていた。旅行？しかも今日行ったということは3泊4日ってこと？いやいや、義両親にも夫にもそんなお金はないだろう。私はすぐに財布を確認した。だがクレジットカードが盗まれている形跡はない。そこで私はハッとした。そしてすぐに夫婦の共有口座の通帳を確認した。嘘でしょ。私は通帳を見て絶句した。なんと通帳を確認すると100万もの大金が引き落とされていたのだ。夫がこの口座から勝手にお金を下ろして、そして義両親と旅行に行ったのだろう。私はすぐに夫に連絡をしたが、電話に出てくれないし、 LINE も既読にならなかった。一体どこに行ったのだろうか。私は夫の SNS を見た。するとそこには韓国で豪遊している投稿があった。さらに翌日には台湾に行っているようだった。信じられない。あの口座のお金は今後子供が生まれた時や老後の資金として貯めていたものだ。しかも夫は全然お金を入れてくれなくて、私ばかりが入れていた。だから実質私のお金だ。それを勝手に使うなんて。私は絶対に彼らを許さないと思った。そして月曜日、私が仕事から帰ってくると、義両親と夫は上機嫌で会話をしていた。あ、やっと帰ってきたが。お前全然部屋が片付いてないじゃないか。ちゃんと家事をしろよ。せっかくお土産を買ってきてやったというのに。
夫はそう言いながら、俺偉いだろうという雰囲気を出してキムチと台湾茶を私に渡してきた。勝手に夫婦のお金を使っておいて何様のつもりだ。私は義両親と夫に怒りしか湧かなかった。そして彼らはまた当たり前のように出前を取ったりしたり散財をしていた。しかもさも当然であるかのように共有口座のお金について言ってきた。おい、残高がなくなってるぞ。もっとお金を入れておけよ。俺たちはまた海外旅行に行ってくるんだからな。え？また行くつもりなの？親孝行してるんだよ。お前にとやかく言われる筋合いはない。そうよ、嫁なんだから黙ってお金を出しなさい。まったく、そんなことも言われないとわからないのか。この人たちはきっと悪魔か何かだ。人間じゃない。普通の人ならこんなずうずうしく私からお金を吸い取ろうとはしないだろう。私は夫が言ったプロポーズを思い出していた。少なくとも俺が幸せになることは確定していると思う。夫はそう言った。あれは本心からだったのだろう。私を奴隷のようにこき使い、お金も奪い取る。そりゃそうやって思い通りに行けばあんたは幸せになるでしょうよ。だがこれからは思い通りには行かせない。こっちだって考えがある。それから1ヶ月後、夫と義両親はハワイ旅行に行く計画を立てていた。しかも今度は1週間も滞在するんだとか。おい、口座のお金はどうなってる？さっさと入れろよな。そんなすぐに入れられないわよ。行き帰りの旅行費くらいは出せるから、向こうでの決済はクレジットにしてくれる？私もある計画を立てていた。だからおとなしく従ったふりをしていた。そして旅行当日、私はクレジットカードを渡した。夫と義両親は勝ち誇った顔をしながらキャリーケースを持って玄関に向かった。これはあなたのためだからね。一人でゆっくり羽を伸ばせるだろう。でも掃除は必ずしておけよ。俺たちはハワイに行ってくるからな。ま、お土産くらいは買ってきてやるよ。そう言って義両親と夫は私を置いて家を後にした。わかったわ。しっかり掃除をしておいてあげる。ただし帰ってきた時にあなたたちの家はないから。私はすぐにある行動に出た。今に見てるがいい。私を舐めてると痛い目に遭うんだからね。私はまずクレジットカードの利用を停止した。停止したタイミングは夫たちがハワイに着いた瞬間にだ。そうすれば彼らは現地での私のカードを一切使えなくなる。どれだけ現金を残しているのかは知らないが、多分私のカードを当てにしているだろう。ホテル代も現地で支払うと言っていたからカードを使うつもりだと思う。私が事前に負担したのは彼らの往復の航空券の数十万だ。だがこれは手切れ金というか財産分与の代わりみたいなものだ。そして私は以前から進めていた計画を実行した。それは家を売却することだ。私は夫と義両親にバレないように家の査定をしてもらっていた。そして夫たちが海外に行った瞬間に家を売った。また私は実家に帰り荷物も全部移した。夫と義両親の荷物はレンタル倉庫に移した。これで完全に掃除が終わったというわけだ。私は久しぶりに実家で羽を伸ばしていた。両親は私に同情してくれて好きなだけいていいと言ってくれた。だがそろそろ夫から連絡が来る頃だろう。私は羽を伸ばしつつも電話が来る覚悟はしていた。そして案の定夫から LINE 電話がかかってきた。もしもし、どうしたの？おい、お前どういうことだよ。ホテルでカードが使えないって言われたぞ。え？嘘。嘘じゃねえよ。どうしてくれるんだよ。ホテル代が支払えなくてこっちは困ってるんだぞ。すぐにお金を送金しろ。それかカード会社に問い合わせて使えるようにしろ。え？めんどくさいわよ。あ？お前何言ってんだよ。このままじゃ俺たちは泊まる宿がなくなるんだぞ。だって自業自得でしょ。そもそも私が行かないのに、なんで私があなたたちの旅行代を支払わないといけないわけ？ふざけんなよ。お前は嫁なんだから当たり前だろ。それがそもそもおかしいのよ。私はあなたたちの奴隷でも何でもないんだから。私、あなたが共有口座のお金を勝手に使ったこと許してないからね。あれは私が貯めていたお金よ。だから財産分与として換算させてもらうから。財産分与？どういう意味だよ。あなたとは離婚するってことよ。離婚？どうして離婚なんだよ。それがわからない時点であなたは終わっているわ。
まあ詳しい話は帰国してから弁護士を通してってことで。それじゃあ旅行楽しんでね。おい待ってくれよ。私はそれから夫からの連絡を一切無視した。そして数日後、また夫から電話がかかってきた。もしもし、あれ電話だけど国際電話なんかして大丈夫？もう帰国してきたんだよ。あれ一週間滞在するんじゃなかった？お前が使えないクレカをよこしたせいで滞在期間を短くするしかなくなったんだよ。父さんが何度かお金を下ろして数日分の宿泊費を出してくれたんだ。だったら最初からそうすればよかったじゃない。うるさい。お前には父さんが出した分のお金を請求しに行くからな。首洗って待ってるわ。そう言って電話は切れた。やれやれ、どこまで自分勝手なのだろうか。そして1時間後、夫から再び電話がかかってきた。おい、どういうことだよこれ。なんで家に入れなくなってるんだ？ああ、その家に着いたの。なんでって、家を売ったからに決まってるでしょ。ああ、売った？なんで勝手にそんなことするんだよ。あなた忘れたの？その家は私が購入したのよ。だから名義は私だし、売るのも私の勝手でしょ。そんな、俺たちはこれからどこに住めばいいんだよ。知らないわよ。あんたたちが悪いのよ。私のお金を勝手に使い、人を奴隷のようにこき使って罵倒しまくって、そんな奴らに制裁を与えてやったのよ。ちょっと待ってくれよ。お前本気で離婚する気なのか？当たり前でしょ。あなたと結婚生活を続けても私にメリットなんてないんだから。夫は絶句している様子だった。後ろからは義両親の叫んでいる声が聞こえる。まあ考え直してくれよ。お前がいないと俺たちは生活ができないんだよ。俺の稼ぎじゃ両親を養うことなんて無理なんだから。その自覚があるのに私にあんな態度を取り続けていたなんてどういう神経をしてるの？とことんあんたには呆れたわ。もう一生関わりたくない。あんたたちの荷物はレンタル倉庫にあるから、あとは弁護士を通してやり取りしましょう。それじゃあさようなら。かすみ。私はそう言って電話を切った。そして弁護士を通して夫に離婚を要求。勝手にお金を使われたことや航空券の件で財産分与はなしにしてもらった。夫は最後まで離婚を渋っていたが、裁判になっても戦うとこちらが意思を示すとおとなしく離婚に応じた。裁判にかけるお金もないし、単純にビビったのだろう。その後私は無事に離婚することができた。元夫と元義両親はボロアパートに暮らし、貧しい生活を送っているそうだ。こうなったのはあんたのせいだとお互いを罵り合ってるらしく、騒音がひどいと近隣から苦情が出て追い出されそうになってるんだとか。そもそも元夫は給料が低かったし、義両親も年金が少ないから豊かな生活はできないだろう。今までが逆に運が良かったのだ。私と結婚していい暮らしができていたことを感謝してほしいくらいだ。一方、私は新しく部屋を借りて独り身の生活を謳歌している。ちなみにあの家と土地は私が買った時よりも1000万ほど高く売れたので利益を得ることができた。最低な元一家と縁が切れて1000万も手に入ったので結果オーライだと思う。しばらく恋愛はいいので、このまま仕事に打ち込みながら資産をどんどん増やしていこうと思う。そして新しい趣味とかも探して自分の人生を充実させていくつもりだ。最後までご視聴ありがとうございます。もしよかったらチャンネル登録よろしくお願いいたします。では次の動画でお会いしましょう。ちょっとそんなところで寝ないでよ。せめて礼服は脱いでちょうだい。うるせえな、奴隷のくせに。え？今なんて？だから奴隷だよ。さっさとクリーニング出しとけ。そう言って夫は脱いだ礼服を私に投げつけてきた。もう一体何なのよ。この時私の中で何かが切れた気がした。出せってことだし出しとこう。私はすぐに荷物をまとめて家を出て行った。おい、今どこだ？私もあなたとは赤の他人だから。あ、何言ってんだよ。だってポケットに入っていた離婚届を提出したから。私の名前は吉江、49歳の専業主婦だ。夫の秀幸とは結婚して25年が経つ。私たちには2人の子供がいて、長女の美織はすでに社会人で、息子の義秀は大学4年生だ。私と夫の出会いは職場だった。
同じ会社で働いていた私たちは同期だったこともあり、いつも仕事後に飲みに行ったりして距離が縮まっていった。そして彼から告白をされて付き合うことになり、それから順調に交際を続けていた。私は仕事をその後も続けていくつもりだったし、結婚も20代後半にしようと思っていた。だが私たちが24歳の時、私が妊娠していることが判明した。子供ができてしまってはさすがに結婚しないわけにはいかない。そのため私は彼と結婚して仕事を辞めて家庭に入り、子育てと家事に専念することにした。私と彼はすぐにお互いの両親に挨拶に行った。私の両親は真面目な人たちだったので、先に子供ができたことについて難色を示していた。秀幸君と言ったかな、そうやって無責任なことをしていいと思っているのか。申し訳ございません。ですがちゃんとこれからのことは責任を持ちます。順序が逆になってしまって誠に申し訳ございません。本気で吉江さんのことを愛していますし、絶対に幸せにします。ですからどうか私たちの結婚を認めていただけないでしょうか。彼が誠意を持ってそういう言葉を言ったので、親も彼のことを信用してくれたようだ。そうやって感動することを言ってくれた彼に、私はものすごく感銘を受けて、この時は改めて惚れ直した。この人についていけば絶対に幸せになれるだろうと思った。そして次は彼の両親に会いに行ったのだが、こっちはこっちで私に何度も謝ってきて、逆に恐縮してしまった。本当にバカな息子が妊娠なんてさせてしまってごめんなさい。こいつは無責任なやつでアホでどうしようもなくて、いや何度謝ったって本当に許されないことですよね。私は結婚に承諾をしていますし、子供ができたのは二人の責任ですから。私がそう言ってようやく義両親は安心したようで、それから和気あいあいとしながら話をすることができた。そうやってなかなか大変な結婚の挨拶を乗り越えて、それから両家の顔合わせも済ませて結婚した私たち。こんなに早くに仕事を辞めることになって心残りがないと言ったら嘘になるけれど、それでも新しく家庭を築くことのワクワクもあり、私はそっちを選んだと思うようにした。そして新婚生活が始まってから数ヶ月後に長女が誕生した。長女は本当に可愛らしくて、生まれてきた時は天使のように思った。夫も娘のことを可愛がっていて、私たちは幸せな家庭が築けていたと思う。だが少しずつ夫の態度が変わっていった。慣れというものなのだろうか、私に対して冷たかったり素っ気ない態度を取るようになったのだ。お帰りなさい、ご飯できてるわよ。ああ、今日は仕事大変だった？お前に話して何になるの？え？専業主婦に仕事のことなんてわからないだろう。そんな、私だって同じ会社で働いていたんだし、なんとなく内容はわかるわよ。その頃とはいろいろ変わってるからわかんないと思うよ。別に仕事の内容をちゃんと詳しく聞きたかったわけではない。夫婦の会話としてただ話題に出しただけなのに、どうしてそんな冷たい態度を取られないといけないのだろうか。私が黙り込むと夫も同じように静かになった。私が話しかけないと話してくれないのだろうか。夫はそうやって私と積極的に関わろうとしなくなった。その頃はちょうど息子も生まれたばかりで、私は子育てに追われていたから、まだ他のことで夫との距離が離れてる気がしてもそこまで気にかける余裕がなかった。まあそれに夫はちゃんと娘と息子には構ってあげてくれていたので、その点は助かった。子供にまで冷たかったらさすがに私も離婚を考えただろう。夫も仕事が忙しくなっていて余裕がないのかもしれない。夫はそれからも態度が戻ることはなかった。いやむしろ小言とかが増えていったと思う。なんか似たようなメニューばっかり作ってんな。もうちょいレパートリー増やせよ。でも子供たちが食べられるものを中心に考えたらこうなるのよ。しょうがないじゃない。じゃあ俺のだけメニュー変えるとかしろよ。そんなの大変だから無理よ。はあ？お前専業主婦だろ、それぐらいやれよな。そんな、二人も小さい子を育ててるんだから、ご飯を分けて作るなんてできないよ。甘えんなよ。夫の冷たい態度に私は困っていた。どうしてそんなひどい言い方をするのだろうか。夫は働いている方が偉い、専業主婦は楽をしているといった考え方をしていた。そのため私をバカにするような発言を繰り返していた。お前はのんきでいいよな、責任とか一切ないもんな。
私だって毎日子供の世話で大変なのに。確かに夫の仕事だって大変だろうが、こっちはちょっとよそ見しただけで子供が命を落とす可能性だってあるのだ。常に気を張った状態で一緒に出かけたり、家でも何か飲み込んじゃってたりしないか気をつけてみないといけない。特に息子の方はまだ1歳とかだったから、本当に注意して見ていないといけなかった。それなのにまるで私が怠けているようなことを言われてとてもショックだった。この人とは分かり合えないのかもしれない。そのように感じるようになった。それから私は夫に必要以上に話せなくなった。余計に会話をすれば夫からひどいことを言われるから、子供のことについてだけ話すようになった。子供のことであれば夫はちゃんと受け答えをしてくれる。子はカスガイとはよく言ったもので、子供たちがいるから夫と夫婦を続けることができていた。そうして気がつけば子供たちはどんどん大人になっていき、結婚生活も気づけば10年15年と経っていった。夫は仕事で結果を残しているようで順調に出世をしていった。まあ出世していくたびに私を見下す態度も強くなっていくので、いいのか悪いのかわからなかったが、稼ぎが増えるのはありがたかった。そして課長になり、さらに部長にまで昇進すると、夫はよく部下の人たちを家に連れてくるようになった。その度に私は急いでつまみやらお酒を用意しなければならず、なかなか大変だった。夜遅くにいきなり夫から連絡が来て、適当に飯を用意しろと言われるのでかなり面倒だった。ちょうど寝ようと思っていたタイミングでそうやって言われることもあるので、リズムを崩されて腹が立つことも多い。それでも部下の方たちには責任はないので、一生懸命つまみを用意してお酒もすぐに出せるようにした。こうやって美味しい料理を作ってくれる奥さんがいて部長も幸せですね。本当羨ましいです。そうやって部下の人たちは私のことを褒めてくれてとても嬉しかった。だが夫は、いやいや、お前らの前だからいい顔をしてるだけだよ、実際はもっと手抜きだから、と私を下げる発言をする。私が褒められているのが気に入らないようだ。毎日似たようなものばっか作るし、家事も雑だし、俺に捨てられないようにもうちょっと頑張ってほしいもんだけどな。酔っ払うといつもこうだ。部下の前なのに私の悪口を平然と言う。だが部下の人たちはあまり引いていない様子だった。そして夫は飲みすぎて眠ってしまったのだが、その時に部下の人たちがこんな話をしてくれた。さっきはああやって言ってましたけど、部長は会社では奥さんのこと褒めてましたよ。え？あの人が？ええ、とっても気が利く奥さんだって。本当に？はい、だから社長も部長のことは信用してるんです。社長は家族思いな人が好きですからね。私は言葉で全てを察した。それは夫のただの演技だ。私のことや家族のことを褒めることで社長に気に入られるようにしているのだろう。確かに社長は家族思いのところがあったし、今まで出世していた上司たちもみんな親や子供を大事にしている人が多かった。だが夫は建前で家族を思っているアピールをしているだけだろう。そうやって会社の人たちを騙して出世をしたんだろうな。私は夫の狡猾な面を目の当たりにしたような気がしてゾッとした。その後も夫は定期的に部下を連れてきては私をバカにしたりして笑っていた。それでも夫は家族のために働いてくれているのだからと我慢をした。それから娘は社会人になり、バリバリと働き出した。毎日楽しそうに仕事の話をしてくれるので安心だ。息子も大学を無事に合格し、家族としては子供たちが成功しているので幸せだったと思う。だから私たちの夫婦関係が冷え切っていることはどうでもよかった。娘は会社員になってからも実家に残ってくれた。私は仕事に慣れるまではきっと家事はまともにできないだろうしさ。お母さんの栄養たっぷりの料理を食べさせてもらえたら元気が出るんだよね。ミホリ、嬉しいこと言ってくれるわね。やだ、お母さんたら泣いてるの？ごめんね、ちょっと涙もろくなってて。もう、そんなんじゃ先が思いやられるよ。今まで通り頼りがいのあるお母さんでいてよね。ええ、わかったわ。それから私は気合を入れ直して毎日生きた。家事をさらに頑張り、娘のために毎日ちゃんとしたお弁当も作った。あれ？俺の分は？夫が何食わぬ顔でそんなことを聞いてきたが、毅然とした態度で言い返してやった。あなたはもう何年も前から弁当なんていらないって言ったじゃないですか。だから身寄りの分しか作ってないわよ。そうか。
夫は少し面食らった様子だった。最近は私は夫に何か言われても言われっぱなしで反論することもなかったから、夫は何でも言うことを聞くと思ったのだろう。だがそんな好き勝手はさせない。私は家政婦ではないのだ。子供たちのために夫との結婚生活を続けているに過ぎない。だから夫の言いなりになる必要はないのだ。夫はそれからすぐにまた部下を家に連れてきた。相変わらず酔っ払うと私の悪口を言い出す。こいつはひどいもんでさ、俺の弁当も作らないんだぜ。夫の稼ぎで食わせてもらってるのに、俺はお昼を食わせてもらえないってか。そうやって笑いを誘おうとする夫。だが私はこの時も冷静に返した。あなたがもう作らなくていいっておっしゃったんじゃないですか。部下たちを昼飯に誘ってやるのも部長の務めだって言って、それなのに私を悪者のように言うなんてひどいわ。夫は目をパチパチとさせていた。今までこういう時は私はただ苦笑いをしていただけだった。だがはっきりと嫌なことは嫌だと言わなければ夫が変わることはないだろう。幸い部下の人たちがフォローに入ってくれたから場はピリピリとした空気にならずに済んだ。確かに部長はいつも私たちに美味しいお店に連れてってくれますもんね。しかもおごってくださるから助かってますよ。確かにそうだね。でもそれが奥さんの愛妻弁当を食べる機会を奪っていたなんて知るとよりありがたみが増すというか。優しい部下を持って夫は幸せ者だ。こうやって慕ってくれる後輩を大事にした方がいいだろう。そんな風に思った。だがそれと同時に気になることもあった。それは夫がいつも連れてくる部下の一人についてだ。彼女の名前はサナというのだが、なんだか夫との距離が近いなと感じることがあるのだ。夫が酔いつぶれているときは自分の体にもたれかけさせて介抱していたし、たまにヒデちゃんと呼んでいるのも耳にすることがある。普通上司をそんな呼び方するはずがない。私はなんだか怪しいと思い、更新順に調査を依頼することにした。そんな中ある日娘がこんなことを言った。私結婚することになったんだ。それはとても嬉しい報告だった。私の大事な娘がお嫁さんになるのだ。夫も結婚の報告には喜んでいた。そしてすぐに婚約者を連れて結婚の挨拶をし、それから両家の顔合わせも終わり、あっという間に結婚式の日が近づいた。結婚式はカジュアルなウェディングとのことで、ゲストは平服でもいいとのこと。そのため私はドレスでもいいし、夫も礼服で構わないそうだ。私は美容室に行き、ちゃんとしたドレスを選んだ。夫には新しい礼服を用意しようと思ったのだが、夫からは今持っているのでいいよと言われてしまった。そして結婚式当日、娘はとても綺麗なウェディングドレスを披露し、幸せな顔をしていた。私はとても感動し、気がつけば涙を流していた。その後の披露宴では立食パーティーということで、娘の職場の人たちなどに挨拶をして回っていた。夫は美味しいお酒に気分が良くなったのか、また饒舌になって私の悪口を言っていた。どうしてそうやって私を下げるような発言をしないと気が済まないのだろうか。そんな風に思っていると、部下であるサナが夫のそばに行き寄り添っていた。奥さん、ここは私がヒデさんの面倒を見るので式に集中してください。彼女はそう言ってきた。私はいろいろと思うところがあったが、確かにせっかくの娘の結婚式だ。夫なんかに振り回されたくないので、私は結婚式に集中することにした。そして無事に披露宴も終わり、私は夫と一緒にタクシーで帰ることに。サナが夫をタクシーまで運んでくれたのだが、なんだか勝ち誇った顔をしているのが気になった。サナさん、今日はありがとうね。いえ、当然のことをしたまでですから。当然というのは部下としてだろうか、それとも。そんなことを思いながらタクシーで家まで帰った。タクシーに揺られている間、夫は眠っていたので、家に着いた時は多少酔いは冷めた様子だった。もう家に着いたのか。楽しい時間はあっという間だな。そんなことを言いながら家に入っていく夫。やっぱり酔いは冷めていなかったのか、少し歩いただけでフラフラっとしていた。そしてソファーに倒れ込んだ。ちょっとそんなところで寝ないでよ。せめて礼服は脱いでちょうだい。うるせえな、奴隷のくせに。え？今なんて。だから奴隷だよ。さっさとクリーニング出しとけ。そう言って夫は脱いだ礼服を私に投げつけてきた。もう一体何なのよ。人のことを奴隷だなんて言うとか本当に最低だ。
夫はゴーゴーといびきをかき出した。はあ、まったくこの人は。私は夫が脱ぎ捨てた礼服を回収しようと思った。え、何これ。私が礼服を拾い上げるとポケットにはまさかのものが入っていた。それは記入捺印済みの離婚届だった。夫はこんなものを用意していたのだ。この時私の中で何かが切れた気がした。出せってことだし出しとこう。私はすぐに荷物をまとめて家を出て行った。時刻はまだ夜19時だったから全然余裕がある状態だ。私はホテルを予約し、そのまま役所に行き離婚届を提出。そしてホテルに宿泊してゆったりとした時間を過ごした。奮発してちょっといいホテルに泊まったからディナーも豪華でとても美味しかった。その後、ふかふかのベッドで眠りについた。翌朝、私が起きると大量の着信が来ていた。全部夫からだ。きっと夫は途中で目が覚めて私がいないことに気がついたのだろう。夜ご飯も準備せずにいなくなっていたから頭にきて鬼電をかけてきたという感じが。また着信が来ていたが、私は無視をしてホテルの朝食バイキングに行った。美味しい料理が並んでいて私はウキウキしながらたくさん食べた。昨日の娘の結婚式からずっと幸せだ。こんなに幸せな日が続いたのは久しぶりじゃないだろうか。そんなことを思っていると息子から電話がかかってきた。私が電話に出ると聞こえてきたのは夫の声だった。おい、今どこだ。あれ、どうしてあなたの声が聞こえるの。これは義秀の番号のはずだけど。お前が俺の電話に出ないから息子のを借りたんだよ。お前は一体どこに行ったんだ。今はホテルに宿泊してるわ。朝食バイキングを食べてまったりしていたところ。ふざけんなよ。俺の晩飯も朝食も作ってないくせに自分はバイキングだと。それが嫁のすることか。いやいや、私もう嫁じゃないし、私もあなたとは赤の他人だから。ああ、何言ってんだよ。だってポケットに入っていた離婚届を提出したから。え、夫の勢いが止まった。離婚届ってどういうことだよ。だからあなたの礼服に入ってたでしょ。あなたが出しておけって礼服を投げてきたから離婚届も出せってことかと思って提出したわ。ふざけんなよ。何考えてるんだよ。そんなこと勝手にしていいはずないだろう。あら、それならどうして記入捺印済みの離婚届なんか用意していたのかしら。それは。私と離婚してサナさんと再婚でもするつもりだったのかしら。え、どうして。あら、わかりやすいほど動揺するのね。あなたたちが不倫をしていること知ってるんだから。何を言ってるんだ。そんなこと。義秀に代わってくれる。え、話したいことがあるから。ああ。もしもし母さん、一体どうしたの。ちょっとお母さんの部屋に行ってくれる。え、わかった。机の右側の一番上の引き出しを開けて、そこにお父さんの不倫の証拠写真のコピーが入ってるわ。え、息子は絶句した様子だった。そして引き出しを開けて証拠を確認したようだ。え、しかもこの人サナさんじゃん。お父さんがよく家に連れてきていた部下の。そうよ、身寄りとも仲が良くて結婚式にも来てくれていた人。最低だな父さん。隠れてこそこそ不倫をしていたなんて。ちょっとなんだよそれ。夫の慌てた声が聞こえてきた。まさか私が息子に証拠写真を見せていると思っていなかったのだろう。だがもう遅い。父さん、母さんが出て行ったのもこれで理解がいくよ。不倫をして家族を裏切って最低だな。あ、いや、これは違うんだ。何が違うんだよ。これは彼女に頼まれて仕方なく離婚届を用意してたな。俺は離婚する気なんてさらさらなかったんだよ。言い訳なんて聞きたくない。母さんや俺たちを悲しませたことには変わりはないんだからな。それは。もしもし母さん、俺も今からそっちに行くわ。こんな人とは一緒にいたくないからね。おい、義秀、お前まで。私は息子に居場所を伝え、そして息子と合流した。翌日、私は娘をカフェに呼び出し、息子と一緒に事の経緯を説明した。娘はまさか自分の結婚式に父親の不倫相手まで招待していたとは思っていなかったようで、ショックを受けていた。だが娘は知らなかったのだから罪はない。悪いのは全部夫だ。私は内容証明を夫の職場に送った。
このことで一瞬にして夫とサナの不倫が会社内に広まった。これは思っていた以上に夫にとって致命的なことだったようだ。まず事の経緯を知った社長が大激怒。すぐに夫は部長から降格処分を言い渡された。夫がなぜあの時離婚届を持っていたのかというと、それはサナに脅されていたからだそうだ。私と別れて再婚するように迫られていたそうで、離婚する意思がないなら不倫をしていたことを社長に話すと脅されていたそうだ。だから夫は離婚の意思はあると彼女に示すために離婚届を結婚式の時に持って行って彼女に見せたらしい。まあその結果本当に私と離婚することになったわけだが、やっぱり悪いことをするものではない。夫は一気に給料が下がり、そして家族も失った。今はバズイチのアラフィフの低収入の借金持ちだ。私はもちろん多額の慰謝料を請求している。しかも今まで夫から受けたモラハラの記録も残していて、そっちでも慰謝料を請求しているので、夫が支払わなければいけない額は相当なものだ。サナの方も予想以上に社内で批判を浴び、職場の空気に耐えられずに自主退職をしたそうだ。一方私はパートを見つけ、そして娘夫婦の住むマンションの近くのアパートに息子と一緒に暮らし始めた。夫がいた頃よりも生活は質素になるが、それでもストレスが一切なくてとても幸せだ。娘夫婦はとても幸せそうだし、息子も就活を頑張っている。俺が立派な企業に就職して母さんにいい暮らしをさせてあげるから待っててよ。そんなことを言ってくれる息子が誇らしい。私はその言葉だけで満足だと思いながら息子の就活を応援している。最後までご視聴ありがとうございます。もしよかったらチャンネル登録よろしくお願いいたします。では次の動画でお会いしましょう。母さんが介護は必要な状態になった。だから俺の親と同居するぞ。一体どの口が言っているのだろうか。私の両親のことは全然気にかけてくれなかったくせに。勝手にどうぞ。私はそう言ってあるものを突きつけた。顔面蒼白状態になる夫だが、もう遅い。私をコケにした罰が当たればいい。私の名前は香織、32歳の会社員だ。夫の浩平とは結婚して2年になる。私たちの出会いは仕事関係だった。同じ会社の違う部署で働いていた私たちは最初は挨拶をする程度の間柄だった。だがそんな中、複数の部署で合同で行うプロジェクトがあり、その時に私と彼は同じチームになった。それから一緒に仕事をしていったことで少しずつ距離が縮まっていったのだ。仕事後にチームのみんなで飲みに行ったり、プロジェクトが無事に成功した時も全体での打ち上げがあったりして、それがきっかけとなった。彼は私と同い年で同世代だから、いろいろと共通の話題も多かった。そのため飲みの席でも話が盛り上がって楽しかった。彼もそのように思ってくれたようで、プロジェクトが終わってからも定期的に飲みに誘ってくれた。二人で飲みに行っても彼は優しくて面白くて、一緒にいてとても楽しい。そして私たちはデートにも行くようになり、自然と交際がスタートした。それから順調に交際を続けていった私たちは、交際を始めて1年半ほどが経った頃に彼からプロポーズをされて結婚することに。俺の運命の人は香織だと確信している。これからもずっと一緒に俺のそばにいてほしい。俺と結婚してください。はい、よろしくお願いします。私は彼からプロポーズをされてとても嬉しかった。すぐにお互いの親に挨拶をしに行った。彼は爽やかで仕事にも真面目に取り組んでいるので、そういった誠実さは私の親にも伝わったようだ。浩平君、娘のことをどうかよろしく頼むよ。私の親は安心した様子でそうやって彼に言っていた。私の親が彼のことを気に入ってくれて本当に良かった。それから次に彼のご両親のもとへ挨拶をしに行った。義両親は温かく私を出迎えてくれて、私はほっとした。優しそうなご両親だ。義両親はいろいろと話を振ってくれて、私は楽しくお話をすることができた。その後両家の顔合わせも無事に済ませ、私たちは結婚式を挙げた。結婚式ではたくさんの職場の人たちが参列してくれて、私たちの結婚を祝福してくれた。私たちが付き合っていることも知らない人もいたようで、とても驚いていたのが印象的だった。その後新婚旅行に行き、帰国後に一緒に暮らし始めた。
新婚生活の始まりだ。同じ会社で働いているので、私たちは会社近くの賃貸マンションを借りた。将来はマイホームも持ちたかったので、家賃はそこまで高くない部屋を選んだ。そこでも新婚生活はとても楽しくて、毎日ウキウキした。朝起きる時も寝る時も夫が隣にいるだけで嬉しかった。それに一緒に暮らし始めて知ったこともあった。それは夫は結構な寝ぼすけだということだ。いつも職場でのピシッとスーツを着ている姿ばかりを見ていたから、出勤前の朝はこんな感じで寝癖がひどい状態でギリギリに起きてくるのを初めて知った。それでも慣れたもので、ものの5分で顔を洗ってワックスで髪を整えてスーツに着替え、トーストとコーヒーを飲む余裕も作れるのだからすごいなと感心する。アイドルのライブの衣装チェンジとかも夫ならできるんじゃないかと思ってしまう。一方、私は前もって準備しておきたい派で、前の日に服を決めてバッグに必要なものも入れて、その上で早めに寝て早めに起きる。時間にかなり余裕があるから、2人分のお弁当と朝食を用意することができる。そんな感じで、私たちはなんとなくいい感じのバランスが取れていたと思う。夫は運転が得意だから、買い物の際も遠くまで運転してくれるし、ドライブだって最初から最後まで夫が運転してくれる。私たちは休みの日はいろんなところに出かけて楽しい思い出を作っていた。そんな風にとても幸せな新婚生活を送っていた。そうして気がつけば結婚してからあっという間に2年の月日が流れていた。2年が経っても基本的には仲良く楽しい日々を送っていた私たち。だが少しずつ環境というのは変化していくものだ。まずお互いに仕事の忙しさが変わった。私も夫もそこそこ忙しくなり、なかなかゆっくりと一緒に食事を取れなくなった。責任のある仕事を任されるようになり、残業も増えた。そのため家事に避ける時間が減っていった。それはまあ仕方のないことだと思う。私も夫もどんどんステップアップしていきたかったし、仕事はお互いに辞めるつもりはないからだ。だがお互いに仕事を中心に考えると家事の負担は偏ってしまう。私は今まで早めに起きていたが、仕事が忙しくなって残業が増えると、必然的に寝られる時間と起きる時間は遅くなっていった。そのため、お弁当や朝食はなかなか作れない。しかし夫はお弁当がないと、自分で昼買わないといけないの?と文句を言ってくるのだ。今まで私が用意していたので、最初は私も申し訳ない気持ちを持っていた。軽く謝ることもあっただろう。だがそれが何度も続くと、私だって腹が立つ。いい加減にして、私だって大変なんだから、そんなにお昼を買いたくないならあなたが早く起きて作ればいいじゃない。私はそうやって怒った。すると夫も顔を真っ赤にして怒った。ああ、なんだよそれ。普通は嫁であるお前が作るもんだろ。何よその普通、古すぎる価値観でしょ。共働きなんだから、本来は家事は平等にやるべきよ。それじゃあ仕事辞めて専業主婦になれよ。どうしてそんなこと言うの?お前がわがままなことを言うからだ。あなたはわがままじゃないっていうの?俺は世間一般常識を語っているだけだ。夫はそうやって引かなかった。このままではただただ体力を消耗するだけだったので、私はもう相手にしないことにしてさっさと準備をして出勤した。だが夫も同じ会社で働いているので、嫌が応でも同じ電車になる。私は違う車両に乗って夫とは一緒に通勤しないようにした。夫もそんな私の行動を見て腹が立ったのか、他人のようにしてスタスタと歩いていった。職場に着くとお互い違う部署なので、お互いの顔を見なくて済む。結婚してこんな大喧嘩をしたのは初めてだった。その日の夜、私は少し残業をしてから帰ったのだが、夫はまだ帰宅していなかった。そして0時を過ぎても帰ってこないので、夫の分の晩ご飯は冷蔵庫にあることをメモに書いて食卓テーブルに置いておいた。なんとなく深夜にガチャという音がしたので、時計を見ると2時を回っていて、こんな時間に帰ってきたのなら絶対に飲んできたなとイラッとしながら眠りについた。翌朝、隣には寝ている夫がおり、冷蔵庫の中を見ると晩ご飯はそのままだった。私は自分の分のお弁当を作り、朝食を食べて夫が起きてくるよりも前に家を出た。そして会社近くのカフェでモーニングコーヒーを飲みながら、その日の仕事の段取りを決めることに。これは予想以上に良かった。出勤してから仕事に取り掛かりやすくなるし、単純に効率が上がって残業時間が減った。そのおかげで早く帰ることができるようになった。
すると心身ともに余裕ができ、家事をする時間と体力も生まれた。一方で夫は相変わらず遅くまで残業をしていて、その流れで飲みに行っていることが多いようだ。そのため帰ってくるのは終電以降で、ギリギリに起きてだらしない見た目のまま出勤していることもしばしばあるらしい。取引先が来るのにネクタイがちゃんとしていなくて部長に怒られたという話を聞いたときは、一緒に住んでいる者として恥ずかしくなった。さすがに今のような生活は身を滅ぼすので、私は夫に苦言を呈すことに。ねえ、もうちょっと働き方とか生活習慣とか考え直したら。ああ、なんで？だっていろいろと噂を聞くよ。身なりがちゃんとしていないとか、遅刻してくることもあるとか。それにここ数ヶ月の間にあなた5キロも太ったじゃない。ニキビだって増えたし、見た目的にあまり爽やかじゃないわ。うるさいな。俺は仕事が忙しいんだから仕方ないだろ。お前みたいに楽ができる部署とは違うんだよ。楽って何よ。みんな一生懸命頑張っているし、大変な仕事も多いんだよ。はあ、そんなの俺がいる部署だったら午前中で終わっているような仕事内容だろうな。どうしてそんなバカにするような言い方しかできないの？それが真実だからだよ。ひどすぎる。夫には以前のような優しさが消えかかっている。こんな人と一緒にいていいのだろうか。私はこの結婚生活を疑問に思った。だがそんな中、私が妊娠していることが判明した。さらにそれとほぼ同時期に母が足腰を痛めてしまったようで、なかなか生活が大変なことが分かった。私は産休に入ることにしたのだが、その際に夫にこんな相談をした。ねえ、出産のこととかお母さんのこととか考えて、一時的でもいいから実家の近くに住みたいんだけどどうかな。私は下手に出て夫にそう聞いたのだが、夫は鼻で笑ってそれを断った。はあ、何を言ってんだよ。お前の実家の近くになんて住まねえよ。今の部屋は会社に近いんだから、ここを離れる気はない。そんな。嫌ならお前が一人で実家に帰ればいい。あ、そ、それじゃあそうさせてもらうわ。私は夫の言葉にものすごく腹が立った。そのためすぐに荷物をまとめて私は実家に帰った。夫からは何度も電話がかかってきたり、怒りの LINE が来ていたが、出産を終えるまでは無視をすることに。そして出産のタイミングで連絡をすると、ムスッとした表情の夫が病院にやってきた。だが私の親もいる手前、私を怒れないようだ。そういう小心者のところも情けないというか卑怯というか。しかし子供を見ると嬉しそうにしていた。これが俺の子か。女の子なんだな。可愛いな。柔らかい笑顔で我が子を抱き上げる姿を見て、私はまあ父親としてちゃんとしてくれればいいかなと思った。それから私は夫と暮らしていた家に戻った。生活は荒れるにだけ荒れているかなと思ったが、意外と小綺麗で掃除がちゃんとされていた。その後、私は育休を取ったので、しばらくは専業主婦のような形で子育てをしながら家事をやった。それでも初めての子育ては大変で、家事と両立させるのは大変だった。ちなみに夫は私が大変なのに家に帰ってくるのは相変わらず遅かった。夜中に帰ってくるので、その音で赤ちゃんが起きてしまう。せっかく寝かしつけたのに起きて泣いてしまい、私も起きて寝かしつけないといけない。夫は酔っているので、私が娘を寝かしつけていることなど気にせずに寝室に行き、そのまま眠りにつく。私はそのせいで常に寝不足だった。そして日中は足が悪い母のために頻繁に実家にも顔を出していたから、いろいろと大変だった。私の両親はすでに70歳を超えていて、ちょっとしたことも命の危険と隣り合わせなので、心配は絶えない。だから実家の近くに暮らしたかったのだが、夫から猛反対をされたので、それはできない状態だ。しかし夫がそうやって言ってくる以上、いくら言ったって意見が覆るわけではないので、こちらが合わせていくしかなかった。そうやって私は身体的に大変ながらも子育てをしながら両親の様子も見ていった。さらに育休が終わると娘を保育園に入れて会社にも復帰した。仕事をして保育園にお迎えに行って、時々実家に立ち寄って、家に帰ってご飯の準備をしてと、私は毎日本当に忙しい日々を過ごした。一方、夫は自由気ままに飲んできては、家事も子育ても手伝わずにいて、私はかなり幻滅した。まあそれでも休みの日にたまに娘をあやしてくれるし、娘も夫に懐いているようなので、離婚という選択肢は取らないようにしている。やっぱり子供から父親を取り上げるというのは良くないと思ったからだ。そうやってなんだかんだで2年ほどが経っていた。
とりあえず結婚生活は続けられているし、娘もすくすくと成長していっていて、いろんな言葉を話せるようになっていて、とても可愛い。娘と触れ合っている瞬間は本当に癒される。だがつい最近、私には気になることがあった。それは夫からやたらと香水の香りがしてくることだ。今まで夫はそういった類のものはつけたことはない。昔聞いたことがあるが、香水は嫌いだからつけないと言っていた。それなのにどうして今になって香水をつけているのだろうか。直接聞いてみてもよかったが、なんとなく嫌な予感がした私はもう少し夫を観察してみることに。子育てに集中していて気づかなかったが、夫は肌身離さずにスマホを持ち歩いていた。今まではその辺にポンと投げておいていることだってザラにあった。だが今は風呂に行くときも必ず持ち歩いている。さすがに怪しいと思った私は更新所に調査を依頼することに。すると私の勘は当たっていたようで、夫は不倫をしていた。相手は後輩の若い女性社員のようだ。私は不倫の事実を知って怒りを通り越して呆れた。そして離婚のきっかけを作ってくれてありがたいとも思った。それからはどんどん証拠を集めて離婚をするための準備を進めていった。そんな中、ある日夫がこんなことを言ってきた。母さんが介護は必要な状態になった。足をひねってしまって歩くのも辛いそうだ。だから俺の親と同居するぞ。はい？何言ってるの？そんなのできるわけないでしょ。何わがままなことを言ってるんだ。家族の一大事だぞ。お前には人の心というものがついてないのか。一体どの口が言っているのだろうか。私の両親のことは全然気にかけてくれなかったくせに。いいから俺の実家に行って同居するぞ。介護もお前がやれよ。勝手にどうぞ。私はそう言ってあるものを突きつけた。ああ、なんだよこれ。離婚届とあなたの不倫の証拠。え？顔面蒼白状態になる夫だが、もう遅い。私をコケにした罰が当たればいい。私、あなたと離婚してこの家を出ていくから、慰謝料はもちろんのこと養育費ももらうわ。嘘だろ。そんなことされたら困るよ。困るとか知らないから、私はあなたに裏切られたの。これ以上結婚生活を続ける義理はないし、赤の他人になるんだから、あなたの親の介護もしないし同居もしない。そんな。そもそも介護って言うけど、あなたのお母さん、あなたを早くに産んだからまだ55歳よね。足をひねったってただの捻挫とかじゃないの？それを無理やり同居するための理由にしたんでしょう。そして私に家のこととか全部やらせて、その隙に不倫相手との時間をたっぷり作ろうと考えてたってわけね。私がそう言うと、夫は顔面蒼白の状態で黙り込んだ。どうやら図星のようだ。まあ夫の思い通りにならなくてよかった。私はすぐに荷物をまとめて娘を連れて実家に帰った。それから弁護士を通して夫と不倫相手に慰謝料を請求。夫にはもちろん養育費も請求している。そして内容証明も彼がいる部署に送っているので、今頃彼がいる部署は大変な騒ぎになっているだろう。実際すぐに元夫がいる部署の人が私のところにやってきて慰めてくれた。結局元夫は誰も味方がおらず、冷たい視線を浴びるのが嫌になり、不倫相手と一緒に仕事を辞めた。そして元夫は元義両親を頼ったようだ。だが元義両親にも私はすでに事の経緯を伝えていたので、義母の足の軽い怪我を出しにして同居と介護を私に押し付けて不倫を続けようとしていたことは義両親に知られていた。そのため元義両親は元夫を勘当して追い返したようだ。元夫は借金を背負いながら貧しい生活をしているそうだ。会社も辞めてしまったため、今はフリーターとして働きながら必死になって慰謝料と養育費を払っているとのこと。そんな状態のため不倫相手ともうまくはいかず、現在は一人寂しい日々を送っているらしい。まあ全て自業自得だし、いい君だ。一方私は実家にて両親のサポートを得ながら子育てと仕事を両立させている。会社ではいかに効率よく仕事をするか考えながら動いていたので、その習慣が実を結び、私は昇進することができた。そのため一気に給料が上がり、生活はかなり楽だ。これからも私は娘のために一生懸命働きながら、娘の成長を両親と一緒に見守っていこうと思う。最後までご視聴ありがとうございます。もしよかったらチャンネル登録よろしくお願いいたします。では次の動画でお会いしましょう。
母さんの介護を引き受けたいと思ってるんだ。でもお前は仲が悪かったし、無理だよな。夫はそうやって私に聞いてきた。私は即答した。いいよ。え？夫は目を見開いて驚いている。姑の介護をするんだぞ。いいのか？喜んで。夫の好きなようにさせない。私は私のタイミングで夫と離婚してやる。私の名前は香織、32歳の専業主婦だ。夫の幸太とは結婚して3年になる。もともと同じ会社で働いていた私たちはひょんなことから距離が縮まっていき、気がつけば交際が始まっていた。そして付き合い始めてから1年半が経った頃に彼からプロポーズをされて私たちは結婚することに。私は結婚を機に会社を退職した。彼から家庭に入ってほしいと言われたからだ。それから私は専業主婦として夫を支えていった。夫は満足そうにしていて、仕事後はいつもすぐに家に帰ってきてくれた。香織のご飯が美味しいからどこに寄りたいとか思わないんだよ。飲み会も断ってるんだよね。夫がそうやって言ってくれてすごく嬉しかった。そうやって早く帰ってきてくれるし、休みの日も夫婦で出かける時間を作ってくれるので、私はとても幸せだった。新婚生活はそんな風にすごく楽しいものになっていた。しかし結婚をして1年が過ぎた頃だろうか、少し問題が起きた。それは夫の給料が下がってしまったことだ。というのも夫が働く会社で不正があり、そのことで世間からバッシングを受けてしまったのだ。それで取引先などが一気に減り、会社が大損失を被った。幸い夫は若かったから首とかはなかったが、給料は案の定減ってしまった。転職という手もあったが、夫は今転職してもきっと同じように給料が下がるだろうと考えたらしい。以前と同じ給料を出してくれる状態で雇ってくれるところはないと思ったようだ。そして逆に今この会社に残れば、みんながリストラにあったり自主退職をしている中で出世しやすくなるのではないかと予想したらしい。夫の考えを私に止める権利はなかった。実際に働いて稼いでくるのは夫だからだ。それに私からしたら、ちゃんとお金を稼いできてくれるのならどこの会社でも構わなかった。でも給料が下がったからには節制をしないといけない。そのため私はできる限りの節約に励むことにした。まず見直すことができるのは固定費だ。今まではあまり考えずにスマホは三大キャリアを利用していたが、格安SIMのスマホに変えた。そして私と夫はそれぞれ車を持っていたのだが、基本的に平日の日中は私は車を使わないので、私の車は手放すことに。それだけで毎月の支出が5万ほど浮く計算になる。そして次は変動費だが、食費もできる限り減らそうと努めた。お肉は安くなったり、割引シールが貼られているタイミングで買いに行って小分けして冷凍庫に入れる。また作り置きのおかずを用意して冷凍できるものは冷凍庫、それ以外は冷蔵庫に入れて食材を無駄なく使えるようにした。そして買い物に行くのは週1回と決めた。そのおかげで今までなんとなく無駄なものを買って高くなっていた食費も、夫婦2人で2万弱くらいに抑えることができた。そんな感じで節約に励んでいたら、夫が下がった分の給料を取り戻せるようになっていた。これなら大丈夫だろう、また安心して日常を送れるだろう、そうやって思っていた。しかしそんな生活を続けていたある日、夫がこんなことを言ってきた。なんかさ、毎回毎回節約しなきゃって言ってない？別に生活はそんなに苦しくないじゃん。それなのに香織が節約って口うるさく言ってくるのを聞くと、ちょっと息苦しく感じるんだけど。私は夫にそんなことを言われて驚いた。いや、だって今普通に暮らせているのも私が頑張って節約をしていたからだよ。だとしてもさ、もうちょっと贅沢もしないと生きてる意味が見出せないよ。そんなに夫に無理をさせていたのだろうか。私はそうやって言われて少し反省をした。だがどう計算し直しても切り詰められるところは他にはない。それじゃあ私も働いていい？え？正直な話、あなたの給料だけで余裕のある生活をするのは厳しい状況なの。きついことを言うようだけど、給料が削られた以上それは仕方のないことよ。
結婚の時の約束とは変わるけれど、贅沢もしたいって言うなら私が働くことも認めて。私がそう言うと夫は少し悩んだ様子だったが、分かったよとしぶしぶ承諾した。それから私は仕事を探して、朝から夕方までの時間で働ける事務の仕事に就くことになった。正社員ではないが、ほとんどフルタイムで働ける感じで、朝9時から16時半までなので、それなりに稼ぐことができそうだった。家からも遠くないので、スーパーで買い物をしても17時過ぎには帰ってこれるだろう。それなら夫が帰ってくる前に晩ご飯を作ることもできる。そして実際に働き始めたのだが、職場の人たちはみんなとても優しくて、私はすごく働きやすかった。会社員として働いていた経験もあったので、私はすぐに仕事を覚えていった。夫以外の人とコミュニケーションを取ることは自分の価値観を広げるきっかけにもなるので、とてもいい環境だと思う。また私自身でしっかりと収入を得られるようになったことは、とても余裕ができてありがたかった。夫が言うちょっとした贅沢もできるようになった。いや、寿司なんて何年ぶりだろうが。何年ぶりは言い過ぎよ。去年も一応食べたじゃない。え、そうだっけ。節約生活が苦痛すぎて忘れてたわ。そんなに言うほど厳しい節約はしてなかったけどね。いやいや、氷が思っているよりも厳しかったよ。そうなの？私は夫の給料が減った分を取り戻そうと必死だったので、もしかしたら自分が思っているよりも厳しかったかもしれない。でも夫の給料が上がったわけでもなくて、私が働いて少し余裕が持てるようになっただけなので、ここで油断はしてはいけないだろう。言っておくけど、節約をやめたわけじゃないからね。こうやってたまに美味しいものを食べる機会を作ってるだけだから。あなたは給料が元の額に戻るように頑張ってよね。はーい。夫は少しつまらなそうな顔をした。あまりいい話ではないことはわかる。だが現実はしっかりと見ないと。これから子供だって生まれる可能性はあるし、そうなったらお金はかなり必要になる。今から貯金をしていかないとダメだろう。夫にはそういう危機感みたいなものが足りないと思う。まあ今日だけはお寿司に集中するか。その日はそれ以上は言わないようにして、夫と美味しいお酒とお寿司を堪能した。それから少し経ってお正月の時期がやってきた。私は正月はいつも憂鬱になる。というのも、正月は義実家に集まるのが決まっているからだ。義両親が優しい人ならいいのだけれど、義母は典型的な意地悪な姑だった。そのため私は顔を合わせるたびに嫌味を言われてしまうのだ。そして今回も案の定嫌味を言われた。お母さん、明けましておめでとうございます。明けましておめでとう。あれ、子供はどこかしら。え、ああ、そういえばあなたはまだ出産をしていなかったね。せっかくお年玉まで用意しておいたのに残念だわ。そう言ってポチ袋を見せてくる義母。今度の嫁いびりは孫はまだかという内容か。早く子供を産めよと言いたいのだろう。それにしてもそのためにわざわざポチ袋まで用意するなんて性格が悪すぎる。どうしてそうやって意地悪なのだろうか。私は新年早々とても嫌な気分になった。その後も義母は私のことをひどくいびってきた。あら、この料理美味しくないわね。あ、香里さんが作ったのか。道理で美味しくないはずだわ。親戚一同が集まる場で堂々とそんなことを言う義母。義父が注意をするのだが、数分後にはまた私の悪口を言う。あなた本当に専業主婦？手料理がこれじゃ、コウタがかわいそうだわ。一体何が不満なのだろうか。料理はきちんとしているし、味付けもちゃんと美味しい。他の親戚の人たちは美味しそうに食べてくれているし、義母の意地悪としか思えない。そんな中、夫は余計なことを言ってしまった。ああ、そういえば香里はもう専業主婦じゃないよ。え？どういうこと？今は事務の仕事をしています。夫がバラしてしまったので私は仕方なく話した。私そんなこと聞いてないんだけど、どうして黙っていたの？え？普通は報告するもんでしょ。ごめんなさい。いや別に言わなくてもいいだろう。私が専業主婦だろうが会社員だろうが義母に何の関係もないじゃないか。やっぱり専業主婦じゃないから料理がまずいのね。家事もサボりまくってるんでしょ。
そもそもコウタがしっかりと働いて稼いでいるのに、なんで働く必要があるのよ。もしかしてあなた遊ぶ金が欲しいからなんて言うんじゃないでしょうね。ブランド品を買い漁ったり、ランチやディナーに行きまくって浪費癖が激しいんじゃないの。あ、まさか不倫をして男に見ついてるんじゃないでしょうね。いきなりそんなことを言い出す義母。親戚の人たちもびっくりした様子でこちらを見てくる。な、何を言ってるんですか。そんなことあるわけないじゃないですか。どうだかね、その慌てぶり怪しいわ。やめてください。変な噂を流したら名誉毀損ですよ。あら、ひどいこと言ってくるのね。姑に向かって名誉毀損ですよだなんて、私が嫁の立場だったら絶対に言わないわ。今時の若い人は本当に礼儀ってものがないのね。そうやって私を罵倒してくる義母。何を言われてもそうやってありもしない不貞をでっち上げられるのは我慢ならない。私はこの時にものすごく義母のことが嫌いになった。今までも苦手だなと思っていたが、今回はひどすぎる。幸い私が必死になって否定したから、親戚の人たちもただの義母の予想だということを分かってくれたが、あそこで私がうまく言い返せていなかったら、親戚の人たちにも勘違いされてしまっていたのかもしれない。本当に最低だ。その日の帰りに私は夫にも義実家での集まりには参加したくないと言った。だが夫はそうやってわがままを言うなと怒った。お前もう行きたくないって、本当は不倫してるんじゃないのか。はあ、あなたまでそんなことを言うの。だって煙のないところに火は立たないって言うだろう。母さんだって怪しいと思うところがなければそんなことは言わないだろう。お母さんは自分で煙を出す特殊能力があるのよ。嘘っていう特殊能力がね。おい、母さんのこと悪く言うなよ。お前がちゃんとしてれば母さんも口うるさく何かを言うことはないんだぞ。関係ないと思うわ。あの人は私のことが嫌いでしょ。だから嫁いびりをしないと気が済まないのよ。そんなことないって言ってるだろ。お前のその妄想には付き合ってられないわ。はあ？あんなやりとりを見て妄想だなんて言うの？完全に嫁いびりでしょ。とにかく私はもうお母さんとは会わないから。あなたの実家での集まりもあなただけ参加してちょうだい。そうやってわがまま言うなよ。私と夫は平行線のままずっと喧嘩をしていた。最終的に解決はしないまま、どちらかともなくその場を離れて強制終了となった。それからしばらく会話がない日々が続いた。そして夫は義母から呼ばれたらしく義実家に行くことになったが、私は断った。夫はため息をついてそれ以上は何も言わなかった。私を説得するのは無理だと思ったようだ。何を言われても絶対に義母には会いたくなかったから諦めてくれてよかった。それから少しずつだが夫婦間での会話もするようになった。私は義実家に行く必要がなくなったことですごく気が楽になり、仕事にもさらに打ち込めるようになった。そして会社から正社員として働かないかと打診された。私はとても魅力的だと思い、仕事から帰って夫に相談をした。今までは夫の扶養の範囲内で働いていたから、正社員になるには扶養を外れなければならない。またもともと家庭に入ることをお願いされて結婚していたから、当初の約束とは全然違う状況になることもあり、ちゃんと相談しようと思ったのだ。私は多分反対されるだろうなと思った。しかし夫は、ああいいんじゃない、手続きはしておくよと言った。意外にもあっさりと認めてくれて驚いた。もしかしたら義母とのことで私を説得するのは骨が折れると思ったのかもしれない。疲れるくらいなら好きにさせた方が楽だと感じたのだろう。ちょっとだけ申し訳ないと思ったが、とてもありがたかった。そして私は正社員になった。働く時間は伸びたが、やりがいも増えた。私は正社員として働きながらもちゃんと家事はやった。家事がおろそかになるのは夫との約束に反するからだ。作り置きをうまく活用したり、朝のうちに仕込んで夜は焼くだけみたいな感じで家事はどんどん工夫していった。自分でもしっかりやれているなと思うほど家事もちゃんとしていたので、夫からは特に何も言われなかった。まあというより、夫も最近は仕事が忙しいようで帰りが遅くなることが増えたし、休日出勤の時も出てきていた。だからそこまで私の家事に注意を向ける暇がないのだろう。私が正社員として働き始めたことで収入はかなり安定し、生活も楽になった。これなら子供ができても問題なく養えるだろう。しかしそんな風に思っていた中で、ある日私は衝撃の現場を目撃してしまった。
それは私が会社の飲み会に参加した時のこと。その日は夫も職場の人たちと飲むと言っていたので、私は気にせず夜遅くまで飲んでいた。そして一次会が終わり、少数でカラオケに行こうとしていた時、私は少し離れた飲み屋から夫が出てくるのを見かけた。なんだ、こんな近いところで飲んでいたんだ。私はちょっと話しかけに行こうかな。でも職場の人たちと飲んでるって言ってたし、邪魔かなとか考えながら夫の方を見ていた。すると夫の後ろから若い女性が出てきて、夫の腕に絡みついたのだ。私は目を疑った。そして夫は鼻の下を伸ばしながら、その女性と一緒に繁華街の方へと歩いていった。その他に一緒に飲んでいた人らしき人物はいない。つまり夫はあの女性と二人で飲んでいたということだ。あれは完全に不倫だろう。私は頭が真っ白になった。さすがに歌うなんて気分になれなくて、カラオケに行くのは断って帰らせてもらった。家に帰ってからも私は心が落ち着かなかった。一体いつから夫は不倫をしていたのだろうか。もしかして私が正社員として働きたいと相談した時はすでに不倫をしていたのではないだろうか。だからあっさりと許可してくれたのではないだろうか。私はモヤモヤが止まらなかったので、とにかく真実を知りたいと思い、更新所に依頼して調査してもらうことに。するとすぐに証拠は集まった。案の定夫は不倫をしていた。しかも驚いたのは、夫と不倫相手が会っている時に驚きの人物も一緒に写っている写真があった。それは義母だ。私は意味がわからなかった。義母と不倫相手と夫がどうして一緒にいるのだろうか。いずれにせよ義母は夫の不倫を認めているということだ。本当に最低だ。私は今すぐにでも夫と離婚をしようと思った。だがそんな時にまさかの出来事が起こった。それは急病で義父が亡くなってしまったことだ。そのため不倫を問い詰めたり離婚をしたりということができず、葬儀で手一杯となってしまった。義父の葬儀関連のことが終わるまでは無理だと思い、私は証拠を集め続けた。その方が離婚をした時に有利だろう。そう思っていたのだが、義父の四十九日が終わった後に夫がこんなことを言ってきた。母さんが足腰を痛めてしまって寝たきりの生活になってしまったんだ。え？大変じゃない。ああ、それでちょっと相談があって。夫は気まずそうな顔をしながらこう言った。母さんの介護を引き受けたいと思ってるんだ。え？でもお前は仲が悪かったし無理だよな。夫はそうやって私に聞いてきた。私は即答した。いいよ。え？夫は目を見開いて驚いている。やっぱり何か狙いがあったようだ。私が断ると思っていたのだろう。姑の介護をするんだぞ、いいのか。母さんだぞ。お前がいびられてるって言って困ってた。喜んで。夫の好きなようにさせない。私は私のタイミングで夫と離婚してやる。夫は何度も本当にいいのかと聞いてきた。しつこいな。いいって言ってるでしょ。わかったよ。どうなっても知らないからな。夫はそう言ってすぐに義母に連絡をし、私たちは義実家に移り住むことになった。お母さん、今日からよろしくお願いします。ええ。義母はものすごくつまらなそうな顔をしていた。夫の顔も引きつっている。だが義母と夫はある作戦を考えていたようだ。それは私をいびり倒すことだ。ちょっと香織さん、あなたこんな時間に帰ってきてどういうつもり？さっさと晩ご飯を作りなさい。え？お母さん、専業主婦で一日中家にいたのに晩ご飯を作る余裕すらなかったんですか？私は夫と二人で暮らしていた頃は、今くらいの時間に帰ってきてから晩ご飯をちゃんと作っていましたよ。お母さん、家事苦手なんですね。あ？見てなさい。私がパパッと作ってやるんだから。そう言って義母は怒りながら晩ご飯を作った。本当は私をこぎ使って奴隷のように扱いたかったのだろう。それで苦しめて追い出そうという気なのだろう。追い出すことができれば不倫だとバレずにあの女を呼ぶことができるからだ。だが私がいつまでも出ていかなければあの女とは一緒になれない。私はその状況も楽しもうと思っているのだ。そして義母と夫に対して私の方がいろいろとひどい仕打ちをしてやるのだ。それが彼らへの復讐になる。ちょっと意地悪だが、私はそういう作戦を取ることにした。
お母さん、お風呂沸いてますよ。私が入れてあげますね。あら、気が利くわね。でも一人で入れるから。え？でも足腰悪いんですよね。コーダさんは寝たきりだとまで言ってましたけど。確かに足腰は悪いけど、コーダはちょっと大げさに言っただけよ。一応動くことはできるから、一人で入れるわよ。そうですか。そう言って風呂に入った義母。まあ義母が足腰を悪くしていないこと自体分かっていた。義母に介護が必要だといえば、私が離婚すると思っていた夫と義母の嘘だ。風呂場から聞こえてきた悲鳴。私はしめしめと思いながら笑いをこらえていた。どうしたんだ母さん。慌てて夫が風呂場に向かう。お湯じゃなくて水だったのよ。冷たくて凍え死ぬかと思ったわよ。ブルブル震えながらタオルを巻いている義母。ちょっと香織さん、あなたお湯にしないで風呂を沸かしたでしょ。あれ、私間違っちゃいましたね。ごめんなさい。私はニヤニヤしながらそう言った。あなたわざとやったわね。そうなのか香織。何言ってるのよ、そんなわけないじゃない。ちょっとうっかりしていただけよ。本当にどうしようもない嫁ね。信じられないわ。他の嫁をもらった方がいいじゃないの。確かにここ最近の香織の言動は夫婦を続けられるものじゃないかもな。母さんのこともかなり困らせているようだし、俺たち離婚した方がいいんじゃないか。なるほど、そうきたか。それならもうそろそろこちらも手の内を明かそう。そうね、離婚するしかないわね。私がそう言うと義母と夫はニヤッと笑った。それじゃあこれにサインをしてくれ。夫はそう言って離婚届を渡してきた。あら、そんなのもう用意していたのね。あんたがどうしようもない嫁だから用意してたのよ。そうですか。じゃあ不倫の慰謝料はちゃんともらえますからね。え？私の発言に固まる二人。私は前々から集めていた証拠写真をカバンから取り出してテーブルに並べていった。証拠はあるので、お母さんもグルだったんですね。言葉を失う義母と夫。あ、いや、これは。言い逃れはできないわ。離婚はするけれど、慰謝料は絶対に支払ってもらえますから。そう言いながら私は離婚届にサインをし、荷物をまとめた。ちょっと待てよ。全部知ってたのか。ええ、知ってたわよ。知ってて同居を決めたのよ。お母さんが元気なのも分かっていたわ。時々足を痛そうにする演技をしているのを見て笑ったわ。私の発言に恥ずかしそうにする義母と夫。まあ、楽しい同居生活を送れたわ。それじゃあこれからは弁護士を通してやり取りしましょう。私はそう言って義実家を出た。二人は顔面蒼白の状態で固まっていた。その後、弁護士に依頼し、夫と不倫相手に慰謝料を請求した。そして、夫の職場に内容証明を送った。夫は同じ会社の後輩と不倫をしていたので、二人は一気に会社内で冷たい視線を浴びることになった。夫は出世できそうだったタイミングで不倫騒動を起こしてしまったので、チャンスを自分で棒に振ってしまったようだ。地方に左遷となり、肉体労働の部署に飛ばされたようだ。そのため、義母は一人きりになった。さらに私はご近所さんに息子の不倫を認めて嫁と別れさせるためにひどい嘘をついたことを言い回ったので、現在義母はご近所さんから避けられて完全に孤立しているそうだ。夫は誰も知り合いがいない土地で肩身の狭い思いをしながら、給料が入っても慰謝料の支払いに追われる寂しい生活を送っている。不倫相手には慰謝料を払わずに一緒になれると言っていたのに、慰謝料を支払うことになってしまったので、不倫相手からは話が違うと言われて振られてしまったらしい。一方、私は正社員なので安定した給料が入り、単身用のマンションで幸せに暮らしている。しばらく恋愛はいいので、このまま仕事に打ち込んで昇進できるように頑張ろうと思う。夫も義母も別れさせようとしてひどい嘘をついて最低ですね。本当に介護を必要としている人に失礼です。彼らにはもっとひどい罰が当たってもいいと思います。それにしても、主さんは一人でうまく二人を出し抜きましたね。そんな主さんなら絶対に素敵な人が現れると思います。これからの主さんの人生が幸せになることを祈っています。最後までご視聴ありがとうございます。もしよかったらチャンネル登録よろしくお願いいたします。では、次の動画でお会いしましょう。今どこだ？えっと
パートが終わって帰ってる途中だけど。そうか。じゃあそのまま帰ってくるな。え？どういうこと？もうお前はいらないんだよ。そう言っていきなり私を追い出そうとしてきた夫。言ったからな、覚悟しろよ。私はお望み通り家に帰らなかった。その結果、夫は地獄を見ることになるのだった。私の名前は葵、50歳の主婦だ。夫の隆とは結婚して27年になる。年数だけ聞くと、長年連れ添ってきた仲のいい夫婦と思われるかもしれない。だが、決してそういうわけではない。私が夫との結婚生活を続けているのは、娘のリナのためだ。正直言って夫に対しては幻滅している部分の方が多い。私と夫が出会ったのは大学生の頃だった。私が新入生として入ったサークルに彼はいたのだ。2つ上だった彼は当時の私にとってはやけに大人びて見えた。憧れの先輩として慕っていたのだが、だんだんと距離が縮んでいき、私たちは付き合うことになった。そして私が大学を卒業してからも交際は続き、私が社会人になって2年目の時にプロポーズをされた。こんなに早く結婚することになるとは思わなかったが、プロポーズをされてとても嬉しかった私は23歳にして結婚することを決意。別に仕事は続けるつもりだったし、大好きな彼と一緒になれるのならいいじゃないかと思った。そして結婚をすることになった私たち。結婚式には大学のサークルの友人たちがたくさん参列してくれて、とても楽しい結婚式になった。それから新婚生活が始まったのだが、お互いが若いこともあり、いつも私たちははしゃいでいたと思う。なんていうか学生のノリが残っているような感じだ。元気も有り余っているので、旅行とかに行っても今の年齢だったらきついだろうというスケジュールの詰め方をして、それを難なくこなして楽しんでいた。そんな風に幸せな新婚生活を送っていた私たちに、さらに嬉しい出来事が起きた。それは娘のリナが生まれたことだ。娘が生まれてきたのは、私と夫が結婚をして2年が経った頃のこと。私は出産を機に会社を退職した。それから子育てに集中し、娘と触れ合う時間を多く取った。これから夫と一緒に娘を大事に育て上げていく、そう心に誓った。だが専業主婦になって1年が経った頃、不景気の影響で夫の会社の経営状況が悪くなった。そのため夫の給料が減ってしまうという事態に。今までなら専業主婦になっても生活ができていたが、今後の娘の学費のことなどを考えると、私はパートに出なきゃいけないと思った。そして娘を保育園に預けて週5でパートで働くことに。家の近くの会社でちょうど事務のパートの仕事の募集があったので、私は応募したのだが、運よく採用してもらえた。夫が会社の都合で給料が減ったことや、生まれてまだ1歳の子供がいることなど、なかなか状況が大変だと社長が思ってくれたようだ。そのおかげで私は理想としていた条件で働くことができた。家からも近いので通勤時間もかなり短い。そして夫と娘を送り出してから仕事に行けるし、残業がないので娘のお迎えにも間に合う。仕事もやりがいがあって楽しいし、本当にいい会社に採用されたと思う。それでも子育てをして家事をして仕事をするというのはなかなか大変だった。娘はイヤイヤ期に突入して、朝ごはんを食べさせたり着替えさせたりするのにも手間取った。そして夫はそういう時に全然手伝ってくれないのだ。だから私は忙しい朝のタイミングでものすごく疲れる。それでも私はめげずに娘と向き合い、愛情を持って接した。すると少しずつ娘もイヤイヤ期がなくなって、言うことを聞いてくれるようになった。そうやって大切に育てれば思いは伝わるのだと実感できて嬉しかった。それから私はパートと子育てと家事を一生懸命に頑張った。ここまで私が頑張れたのはやはり娘のためだ。実際夫は口では偉そうなことを言っておいて、自分の行動は言葉に伴っていないことが多い。娘が生まれた時は、家事とか大変そうなら無理はしなくていいと言ってくれていたのに、私が仕事と子育てで少し疲れてお惣菜を買ってきた日は普通に文句を言ってきた。
こんなできたおかずを買ってくるなんて金がもったいないだろ。自炊の方が安く済むんだろ。それに俺こういうお惣菜好きじゃないんだよ。夫はそうやって好き勝手にあれこれとケチをつけてきた。今日のお弁当さ、昨日の晩飯の残り入れただろ。2日続けて同じもの食べるとか嫌なんだけど。こっちは子育てもしながら仕事もしながらあんたの飯を用意してるんだよ。文句があるなら自分で作ればいいじゃないか。そんな風に思ったが、料理を一切したことがない夫に台所に立たれても散々汚して後片付けが大変になるだろうなとも思った。だからおとなしく言うことを聞いているふりをして夫にバレないように家事の手を抜くことに。私は毎日違う料理をお弁当に詰める手段として冷凍食品を活用した。なんなら全部冷凍食品という状態の時もあったほどだ。しかし夫は全く気づいていないようで、お弁当も毎回きれいに平らげていた。いちいちこだわりを見せるくせに、実際には何も分かっていないじゃないか。私はバレさえしなければもっと手を抜いても大丈夫だなと感じた。そうやって少しずつ自分の家事の負担を減らしたことで、子育てと仕事に集中できるようになった。娘はすくすくと成長していき、小学校に上がってからは勉強も一生懸命頑張るようになった。毎日しっかりと予習復習をしていて、テストの成績も良かった。そして私はものすごく褒めていたのだが、その都度娘はとても嬉しそうにしていた。娘がいい子に育ってくれて本当に嬉しい。リナがまたテストでいい点数を取ったのよ。ああ、そうか、それはすごいな、自慢の娘だな。夫もそうやって娘の頑張りを褒めていた。私と夫は娘のことをとても大事に育て、休みの日はよく家族でドライブに行ったりして出かけていた。娘はいろんなところに連れて行ってもらえてとても嬉しそうだ。そんな風に私たちは家族仲良く幸せな日々を過ごしていた。だが娘が成長していくにつれて、私と夫の関係性も少しずつ変わっていった。細かく言えば、夫の面倒な発言に私が耐えられなくなってきたというのが大きいと思う。先に説明した夫の文句は、年を追うごとに面倒くさくなっていて、私は相手をするのも嫌になっていた。そして夫は悲しいことになかなか給料が上がらなかった。そのため私は自分が働いた分からも生活費を出さないといけない状況に。それなのにいちいち料理について文句を言ってきたり、何かにつけてイチャモンをつけてくるので本当に困ってしまう。おい、リナは塾に行かせる必要はあるのか？ええ、だってレベルの高い高校を目指してるんだもの、塾は必要よ。金がもったいなくないか？え？お前はちゃんと節約をしてるのか？もちろんしてるわよ。それじゃあなんであまり生活が良くならないんだ？どこかで無駄にお金を使ってるからだろう。あんたの給料が上がらないからだとはこの時は言えなかった。基本的に子供が成長していくにつれてかかってくるお金の金額は上がっていく。それなのに夫の給料が変わらないのだから、生活水準が少しずつ下がっていくのは仕方のないことだろう。本来であれば夫にもっと頑張ってもらってたくさん稼いでほしいところなのに、給料も上がらず文句ばかり増える夫に私は嫌気がさしていた。だがこんな夫でも娘をしっかりと大学に通わせるためにはいなくてはならない存在だ。だから私はほとんど娘のために結婚生活を続けていたようなものだったのだ。娘は塾でも最大限勉強を頑張って成績をどんどん伸ばしていった。そのため第一志望の高校に見事合格を決めた。私は娘がそうやって努力をして何かを成し遂げたことが嬉しかった。娘本人にとっても嬉しい出来事だったと思う。夫も県内一の高校に娘が受かったことは嬉しかったようだ。合格のお祝いに私たちは美味しいお寿司を食べに行って楽しい時間を過ごした。それから娘は高校でも一生懸命に勉強を頑張った。私が何も言わなくてもちゃんと自ら勉強するのは素晴らしい。本当にいい子に育ってくれたなと思う。それに対して夫はどんどんひどくなっていった。後輩たちにどんどん先を越され、いまだに出世ができていない状態。夫もプライドが傷つけられているようで、年々とお酒を飲む量が増えていった。そして酔っ払って暴言を吐くなんてこともあった。
どうして俺が出世できないんだよ。会社の奴らは見る目がなさすぎんだよ。ちょっとあなた飲みすぎよ。ご近所の迷惑にもなるし、そんな風に叫ばないで。うるせえ。お前に俺の何がわかるんだ。専業主婦でノーノーと暮らしてるくせに。私はその言葉にカチンときた。私が今までどれだけ頑張ってきたと思ってるんだ。私だってちゃんと働いてるわよ。はあ、たかがパートが偉そうに。責任も負担もない作業をして何が仕事だよ。俺のように大変な仕事をしてから意見を言え。夫はそのように悪態をついてきた。酔っているとはいえ、それが夫の本音なのだろう。私はこの時夫に対して心底失望した。夫はずっと私のことをバカにして下に見ていたのだ。それは許せなかった。そんな風に言うなら、家事も子育てもしながら働いてみろって言うんだ。私はここで喧嘩をしたらとても面倒なことになると思い、適当に聞き流していた。すると夫は私が言い返してこないことをいいことに、この後もやたらと私のことをバカにするようになったのだ。お前は本当に女を捨ててるよな。そんなボロボロになった服を着て恥ずかしくないのか。誰のせいでこんな風にボロボロになるまで着なきゃいけなくなってると思ってるんだ。私だって新しい自分の服が欲しい。でもそこに使うお金があるなら食費や娘のために回そうと思うのだ。私の夫に対しての怒りはそうやって増えていった。だが怒りというのもある程度上がってくるとなんだか急激に冷めてくるものだ。こんな夫でもとりあえず働いてはくれているし、娘にちゃんとした教育を受けさせられているからいいか。そんな風に妥協をするような気持ちになる。そうやって腹が立ったり落ち着いたりを繰り返しながら日々を過ごしていった。娘はその間もしっかりと自分のことをやり、現役で難関大学に合格。晴れて大学生になった。ここまであっという間だった気もするし、長かった気もする。子育てというのがとりあえず一段落したような気がした。娘は大学生になり、サークル活動やバイトなどいろんな経験をしながら授業もしっかりと受けて単位を取っていた。そして彼氏もできたようで、毎日とても楽しそうな日々を過ごしている。私も夫とは大学生の時に出会ったので、なんだか昔を思い出してちょっと懐かしく感じていた。夫は昔は優しかったのに、どうしてこんな風に変わってしまったのだろうか。そしてつい最近はかなり横暴というか面倒くさくて、そのひどい態度は娘に対しても向けられている。それは娘がバイトに行って夜遅くに帰ってきた時のこと。といっても帰ってきたのは22時頃だ。夫はその時酒をたくさん飲んでいて酔っていた。そして娘に絡んできたのだ。おい、この時間に帰ってくるなんて何を考えてるんだ。何って、バイトだけど。こんな夜遅くに帰ってくるならやめろ。え、なんでよ。バイトなんて周りの子たちだってみんな知ってるよ。だからなんだって言うんだ。お前は父親の言うことが聞けないのか。理不尽なこと言われてはいとは言えないじゃない。なんだその口の聞き方は。お前俺のことをバカにしてるのか。そう言ってどんとテーブルを叩く夫。ものすごい大きな音を立てたので、私も娘もびっくりしてしまった。ちょっとあなた何してるのよ。うるさい。リナが俺を怒らせるのが悪いんだ。リナ、部屋に行ってなさい。娘は今にも泣きそうになっていたので、私は部屋に行かせた。あんな風に娘を怒るなんて何を考えてるの。もう大学生なんだから、今くらいの時間に帰ってきても何らおかしくないじゃない。お前がそうやって甘やかすから生意気な娘に育つんだ。何よ、私が悪いって言いたいわけ？そもそもあの子は悪いことなんて何もしてないし、勝手に切れたあなたの方がよっぽど悪いでしょう。はあ、お前嫁のくせに俺に文句を言うのか。誰のおかげで飯が食えてると思ってるんだ、バカ野郎。バカって、あなたの方がバカでしょ。なんだぞ。いい加減飲むのやめなさいよ。少し頭を冷やしてちょうだい。うぜ、俺に指図すんな。お前の顔を見てたら、せっかくの酒もまずくてしょうがねえや。夫はそう言って家を出て行った。私はすぐに娘の部屋に行った。リナ、大丈夫？娘は部屋に行って少し落ち着いたようで、夫に対しての怒りをあらわにしていた。どうしてお父さんにあんなこと言われなきゃいけないの？
本当にそうよね。あの人がおかしいわ。お父さんの言うことは気にしなくていいから、また何か言ってきても私が守るから安心してちょうだい。分かった、ありがとう。娘は完全に夫のことが嫌いになってしまったようだ。そもそも夫は娘に対して父親らしいことはあまりしてこなかった。それなのに今になってそうやって説教じみたことを言っても響かないに決まってるだろう。それに夫がしていることは、うだつの上がらない自分自身に対して感じるストレスの鬱憤を娘にぶつけているという感じだ。そんなことを許せるはずもない。この時のことをきっかけに娘は夫と挨拶もしなくなった。夫も夫で意地を張っているようで、お互いに言葉を交わさなくなった。でもこればかりは夫のせいなので、私は夫の方から娘に話しかけるまでは何も言わないことにしている。そうこうしているうちに、あっという間に月日は流れ、娘は大学を卒業した。そして就職活動を頑張っていたおかげで大企業に就職。春から一人暮らしを始めて一生懸命に働き始めた。娘が巣立っていき、私は寂しくもあったし、今まで一生懸命に子育てを頑張ってきたなと自分を褒めたくもなった。これからはまた新しい私自身の人生の始まりだ。そこで私は前々から少しずつ着手していたことを本腰を入れてやることにした。娘からは夫と別れて家を出ていけばと言われていたが、私がやりたいことは結構な資金が必要なので、今すぐに離婚をすることは得策ではなかった。そのため相変わらずパートをしながら夫と二人で暮らしていた。夫は仕事が忙しいのか、残業や休日出勤をして家にいる時間も減っていった。だから私自身そこまでストレスに感じることもなかったのだ。だがたまに夫が家で酒を飲んで酔っ払うと面倒なのは変わらなかった。その時はいつも腹が立って、一刻も早く離婚してやると思うのだった。それからなんだかんだで3年近くが経った。そしてある日、夫からいきなり電話がかかってきた。もしもし、どうしたの？今どこだ？パートが終わって帰ってる途中だけど。そうか、じゃあそのまま帰ってくるな。え、どういうこと？もうお前はいらないんだよ、離婚しようぜ。え、離婚？そう言っていきなり私を追い出そうとしてきた夫。私は突然のことでびっくりしたが、これは好都合だと思った。言ったからな、覚悟しろよ。私はお望み通り家に帰らなかった。その結果、夫は地獄を見ることになるのだった。私は娘に連絡して、申し訳ないが娘の家に一時的に避難させてもらうことに。お父さんは本当に最低だね。そうね。まあ、離婚する気だったからいいけど。それにしてもお母さん、よくそんなにお金を貯めたね。ええ、頑張って株の勉強をして投資してきた甲斐があったわ。私がすぐに離婚をしなかったのは、パートで貯めたお金をさらに増やして老後の資金を貯めるためだった。そして最近安定して投資で稼げるようになり、貯金もどんどん貯まっていたところだった。そんな中で夫がいきなり離婚を要求してきたのだ。私はこれは好都合だと思った。というのも、私の勘だが夫は不倫をしているからだ。私が出ていけば、夫は油断して不倫相手と堂々と会うようになるだろう。だから私は家を出ていきはしたが、離婚届はまだ出さないことにした。そして更新所に依頼して調査をしてもらった。すると夫は案の定不倫をしていて、どんどん証拠が集まっていった。弁護士を雇い証拠を提出すると、夫の有責で離婚をできると言われた。そのため私は夫に連絡をして、離婚についての話し合いがしたいと言った。夫は離婚できることが嬉しかったのか、すぐにやってきた。ようやく離婚する気になったか。家を出て行ってから行動するのが遅いんだよ。まったく、専業主婦っていうのはトロトロしてて腹が立つな。ニヤニヤしながらそう言ってきた夫だが、私の隣に弁護士がいることに気づくと、一気に顔がこわばった。なんで弁護士までいるんだよ。そりゃあなたとちゃんと別れるために必要だからね。ああ、ただ別れるのに何が必要だって言うんだよ。だってあなた不倫してるでしょ。え、
何のことだよ。証拠はたくさんあるから言い逃れはできないわ。私はそう言って更新所の写真を並べた。あ、いつの間に。あなたは私を捨ててこの不倫相手と一緒になるつもりだったんでしょ。でもそれにはちゃんと支払うべき慰謝料を支払ってもらうからね。そんな慰謝料はどうしても支払わないといけないのか。俺にはそんなにお金はないぞ。そうでしょうね。少ない給料で不倫をしてたんだから貯金なんてしていないものね。慰謝料はけじめとして支払ってもらうわ。まあでも財産分与までするのはかわいそうだからなしにしてあげる。お、本当か。夫は私の作戦通り財産分与なしという提案に乗ってきた。そして慰謝料を支払ってもらう代わりにお互いの財産は分けないということになった。夫は私が投資で稼いでいることは知らない。さらに慰謝料まで支払うことになるので完全に私の方が得をしている。こうして無事に離婚が成立した私たち。私は投資で得たお金でマンションを購入した。そしてそこで娘と一緒に暮らし始めた。一方、夫は不倫相手と一緒になろうとしていたが、夫が思っていたよりも稼いでいなかったことに不倫相手が驚愕し、捨てられたらしい。そもそも私のパートで娘の学費は支払ってきていたし、私が食費を節約したり自分のためにほとんどお金を使わなかったから、夫はそれなりに満たされた生活を送れたのだ。私がいなくなった時点で夫には一人で暮らすほどの収入はあれど、大人二人が豊かに暮らせる稼ぎなんてないのだ。そのことに夫は不倫相手に振られて気づいたようだ。不倫相手に捨てられた後、夫は私に連絡をしてきた。そして復縁を迫ってきたがすぐに断り、私は購入したばかりの新築のマンションに娘と二人で幸せに暮らしているし、あなたがいなくても十分な収入を得て豊かに暮らしていることを伝えてやった。夫はまさかの事実を知り絶句していた。私は言葉を詰まらせている夫を無視して電話を切り着信拒否にした。それから私と娘は夫のことなど忘れて親子仲良く幸せに暮らし始めた。これからも大好きな娘と毎日楽しい日々を過ごしていこうと思う。自分勝手な夫は捨てられて当然ですね。最終的に不倫相手にも捨てられて本当にいい気味ですね。主さんはこれからの娘さんとの二人での生活を楽しんでくださいね。最後までご視聴ありがとうございます。もしよかったらチャンネル登録よろしくお願いいたします。では次の動画でお会いしましょう。私はほっとしながら親と自分の分の飲み物を買いに行こうとした。そして病院内のラウンジを歩いていると聞き覚えのある声が。注射痛いのによく頑張ったな。お父さんがこの後遊園地に連れて行ってくれるって言ったから頑張ったんだよ。私は声のする方を見て絶句した。そこにはなんと夫の姿があったのだ。夫は見知らぬ女性とさらに女の子と3人でラウンジの席について話していた。私の名前はみゆき、38歳の会社員だ。大学を卒業して就職した会社に勤めてもう15年以上が経つ。それほど長く勤めると勝手に責任のある仕事は増えていくようで、私は目の前の仕事を一つ一つこなしていくうちに気づけば部長というポジションを与えられていた。そのため毎日たくさんの仕事に追われる忙しい日々を過ごしている。だけどそんな私には仕事を頑張れる癒しがある。それは娘のリナの存在だ。ママ!私が幼稚園に迎えに行くと、娘は嬉しそうに私に駆け寄ってくる。5歳になった娘は好奇心旺盛で、いろんなことに興味を持っている。そして、幼稚園で起きたいろんなことを私に楽しそうに話してくれる。娘と会話をしているだけで、私は仕事のストレスから一気に解放されるのだ。この子は世界一愛している私の宝物だと、本気でそう思っている。娘は私の生きる原動力となっていた。娘がいるから仕事も家事も頑張れる。すくすくと成長していく娘を私はそばでずっと見守っていきたい。ご飯できたよ。はい、お腹空いた。娘との夕食も私にとっての癒しの時間だ。娘はいつも美味しそうに私が作った料理を食べてくれる。だが最近少しだけ気がかりなことがある。
それは夫の帰りがいつもかなり遅いことだ。パパは今日もご飯一緒に食べられないの？うん、パパお仕事忙しいみたい。大変な思いをしながらリナのために一生懸命働いてきてくれているのよ。そっか、じゃあリナはパパが帰ってくるのを起きて待ってる。え？いつになるかわからないよ。それでも待ってる。娘はそう言って夫のことをいつも頑張って待っていた。しかし夫は終電くらいの時間に帰ってくることが多かったため、結局娘は寝落ちしてしまう。ただいま。お帰りなさい。今日も遅かったのね。ああ、仕事が立て込んでてない。晩ご飯は？会社にいる時に適当におにぎりを買ってきて食べたよ。だから申し訳ないけど、またお弁当に詰めてもらう感じでお願い。そっか、分かった。だけどここ最近ほとんど毎日そんな食生活じゃない。体を壊さないようにしてね。ああ、気をつけるよ。夫は毎日のように残業をして、コンビニのおにぎりやお弁当で晩ご飯を済ませている。だから栄養面がすごく心配で仕方なかった。それじゃあ独身時代と同じだ。若い頃はそれでも問題ないかもしれないが、夫ももう30代後半だ。健康面には気をつけないと病気になる恐れだってある。だが仕事を制限するようには言えなかった。夫は今の仕事が好きなようで辞めるつもりもないそうだ。本人が嫌がっていないのに私がそれを止める権利はない。まあもう少し娘との時間を作ってほしいとは思うが、最近は休日出勤もしているので、夫が娘と顔を合わせるのは日曜くらいしかない。しかも日曜は夫は疲れ果てているので、昼過ぎまで起きては来ないし、娘と遊んであげることもしない。数年前までは今ほど仕事が忙しくなかったので、娘にも構ってあげられていたのだが、最近は本当に娘との時間が取れていない。さすがにここまで娘との関わりがないと心配になる。そのため私は夫に少し文句を言おうと思った。あなた、ほんの少しでいいからリナとの時間を大事にしてくれない？え？リナ、あなたと一緒に遊べなくてすごく寂しそうにしてるわよ。そんなこと言われても仕事が忙しいし。いつも残業ばかりなのを少しだけでも早く帰ってこれない？いや、でも俺にも責任ってものが。リナはいつもあなたが帰ってくるのをギリギリまで待ってるのよ。毎回寝落ちしちゃうけど。そうなのか。ええ、それでもあなたのことを嫌わずに毎回待ってるんだから。そうだったのか。夫は娘がいつもけなげに待っていたことを知り驚いていた。そして少し罪悪感を感じているようだった。わかった。できるかはわからないけど、なるべく早く帰るようにするよ。ありがとう、お願いね。夫がそう言ってくれて私はほっとした。これで娘も喜ぶだろう。しかしそんな約束をした矢先、夫に出張が入ってしまった。ごめん、どうしても俺じゃないとできない案件でさ、一週間は帰ってこれないんだ。え、そんなに？本当にごめん。だけど仕事だから許してくれよ。仕事が落ち着いたら必ず埋め合わせはするから。わかったわ。私はそうやって返事をしたものの、夫に対して幻滅した。夫は私や娘よりも仕事の方が大事だというのだろうか、そんなことを思った。普通は家族あっての仕事だろう。だが今の夫は明らかに家族よりも仕事の方を優先している。そんな状況を私はあまりよくは思わなかった。パパはどこ行っちゃったの？今日から少しの間お仕事で違うところに寝泊まりすることになったの。それじゃあパパと会えないの？ごめんね。そうだ、その代わりと言ったらなんだけど、今度の土日におじいちゃんとおばあちゃんに会いに行かない？行く、パパとじいじに会いたい。落ち込んでいる娘を元気づけるのは一苦労だったが、とりあえずは笑顔になってくれた。そして夫が出張に行っている間の土日に、私は娘を連れて実家に帰った。じいじ、パパ。ああ、リナ、よく来たな。しばらく会わないうちに大きくなったわね。私の両親は久しぶりに孫に会えて嬉しそうだった。娘も私の親に遊んでもらえて楽しそうだった。夫がいない間、少しでも両親と遊んで娘が元気になってくれればいい。実家に泊まり2日間両親と遊んだことで娘は満足そうにしていた。私たちは4人で水族館に行き、イルカショーを見たりして楽しい時間を過ごした。
家に帰る頃には娘は疲れたのか車の中でぐっすりと眠っていた。そして月曜になり夫が出張から帰ってきた。あなたお帰りなさい。ただいま。しばらく家を空けてすまなかったな。まあ仕事だから仕方ないわ。それに土日に私の実家に行ったからリナも満足してたわ。そうか、それならよかったよ。でもあなたにもちゃんとリナと遊んでほしいわ。そうだな、なかなか時間が作れなくて申し訳ない。2ヶ月後はリナの誕生日だから、その時は絶対に出張や残業を入れないでよ。あ、わかった、約束するよ。夫はそう言って娘の誕生日の時に必ず予定を空けてくれることを約束してくれた。ここ最近は本当に夫は娘と一緒の時間を過ごしていないので、せめて誕生日くらいは一緒に過ごして盛大にお祝いをしてほしいと思う。だがそれからも夫は仕事ばかりを優先して家に帰ってくる時間は遅かった。娘は最近はもう諦めているのか、パパという言葉をあまり言わなくなった。夫は夜遅く帰ってきて娘が起きてくる頃にはもう仕事に行っている。休みの日も全然娘と遊ばないので、私はかなりやきもきしていた。誕生日の時はプレゼントも食事も夫にかなり豪華にしてもらわないといけないなと思った。そんな風にもやもやしながら日々を過ごしていた私。なんだかんだであっという間に月日は流れ、娘の誕生日が近づいてきた。リナの誕生日は何をするの？娘も自分の誕生日をお祝いしてもらえるのか楽しみにしているようだ。今回はパパがいろいろと考えてくれてるんだよ。え、そうなの？パパと一緒に過ごせるの？そうだよ。やったー。娘は夫と一緒に過ごせることが嬉しいようだった。私も娘の笑顔が見られてとても嬉しい。誕生日はきっと素敵な時間を過ごせるだろう、そう思っていたのだが。ごめん、リナの誕生日なんだけど急な出張が入っちゃって。夫がそんなことを言ってきたのだ。はあ？あなた何を言ってるの？2ヶ月も前から開けておいてって言ったのよ。だって仕方ないだろ、もともと出張に行く予定だったやつが急に行けなくなったんだから。そこはちゃんと断りなさいよ。リナの誕生日をお祝いすることは前々から決まってたじゃない。ごめん、だけど分かってくれ、リナにもうまく伝えておいて。信じられない、あなたはリナのことを大事に思ってないのね。そんなことないさ、俺はリナの生活を守るために一生懸命働いて。別にそんなの私の稼ぎだけで賄えるから。私はこの時言ってはいけないことを言った気がした。次の瞬間夫は目を見開いて怒った。お前やっぱ俺のことを下に見てんだな、どうせお前の方が稼ぎがいいもんな。今はそんなこと言ってないでしょ。それに下に見てなんかないよ。どうだかな、リナにも俺の悪口を吹き込んでるんじゃないのか。そんなことしてないわよ、私がどれだけあなたのことをかばってると思ってるのよ。はん、信用ならないな。夫は完全に怒ってしまい、それからは話し合いにならなかった。その後、夫とは全く会話をしないまま日数が経ってしまった。そして私は娘に意を決して説明をした。リナ、ごめんね。お父さん急な出張が入っちゃったみたいで、お誕生日のお祝いができないみたいなの。え？そんな。娘はとても悲しそうにして泣いていた。私はぎゅっと娘を抱きしめて、ごめんね、お母さんが代わりにリナのしたいこと何でも叶えてあげるからと言った。それでも娘は泣き止まず、父親がお祝いをしてくれないことがとても悲しいようだった。やがて泣き疲れて眠りについたのだが、私は娘をここまで悲しませる夫のことが許せなかった。これ以上家庭を顧みないのなら離婚も視野に入れよう。私は娘のためにもそう思った。そして娘の誕生日当日、私は有給を取っていたので娘と一緒に実家に行くことに。夫の代わりに両親と一緒に娘の誕生日をお祝いしようと思ったのだ。だが娘に出かける準備をさせていると娘の体温が高いことに気づいた。なんだか呼吸も苦しそうだ。リナ、大丈夫？私はそう言って娘のおでこに手を当てた。ちょっとすごい熱じゃない。娘はどんどん辛そうな顔をして汗をだらだらと流している。私はすぐに体温計で娘の熱を測った。42度。なんと娘はものすごい高熱を出していたのだ。
私はすぐに救急車を呼んだ。ほどなくして救急車が到着し、娘は病院に運ばれた。私は両親に連絡をして、一緒に病院で娘の治療が終わるのを待った。医師の迅速な治療のおかげで、娘の容態は落ち着いて、数時間後には帰れることになった。私はほっとしながら、親と自分の分の飲み物を買いに行こうとした。そして病院内のラウンジを歩いていると、聞き覚えのある声が。注射痛いのによく頑張ったな。お父さんがこの後遊園地に連れて行ってくれるって言ったから頑張ったんだよ。私は声のする方を見て絶句した。そこにはなんと夫の姿があったのだ。夫は見知らぬ女性とさらに女の子と3人でラウンジの席について話していた。私は一瞬にして全てを悟った。そして後ろから夫に話しかけた。あなた出張はもう終わったのね。私がそう声をかけると、後ろを振り返った夫がまるで幽霊でも見たかのように驚いた。どうしてお前がここに。リナが高熱を出して病院に運ばれたのよ。それよりも今朝出張に行ったはずのあなたもどうしてここにいるのかしら。私はそう言って女性のことをちらりと見る。夫と一緒にいた女性は気まずそうにうつむいていた。これは。夫は言い訳を必死に探そうとしている。さっきお父さんって言葉が聞こえたけど、あなたのお父さんはこのおじさんなの？私は夫と女性と一緒にいた女の子に聞いた。すると女の子は、まだお母さんと結婚していないけどお父さんって呼んでるの、いずれ再婚するんだってと簡潔に説明してくれた。へえ、そうなんだ。私は夫の方を見る。夫は言い逃れができない状況に顔を真っ青にして固まっていた。つまりあなたはリナと私を裏切ってずっと不倫をしていたってことね。いや、それは。呆れたわ。何が出張よ。何が残業よ。仕事を一生懸命に頑張ってるかと思ったら別の女と遊んでたなんてクズね。私がそう言うと夫は逆ギレをしてきた。お前が悪いんだぞ。はあ？俺よりも稼いでくるから男のプライドが傷つけられたんだ。彼女はそんな俺のことを優しく癒してくれたんだ。だからお前よりも俺は彼女のことの方が好きだ。へえ、そう。じゃあ離婚しましょう。え？だって私よりもその女との方が幸せに過ごせるんでしょ。だったら離婚しましょうよ。もちろん慰謝料はもらうから覚悟をしておいてね。養育費だって支払ってもらうわ。ちょっと待ってくれよ。そんなの支払えないよ。そこまでの稼ぎは俺にないんだから。そんなの知らないわよ。あなたは私と娘を裏切った。それに対しての代償を支払ってもらうんだから。そんな。それじゃあ私、リナのところに戻るから。私はそう言って顔を青くしている夫と不倫相手を横目に去っていった。その後、弁護士を通して夫と不倫相手に慰謝料を請求。夫には養育費も請求した。夫は少ない給料の中で慰謝料と養育費を支払った上で、不倫相手と子供との生活費も出さなければならず、毎月自分の稼ぎが全部なくなっているそうだ。そして義両親からも絶縁を言い渡され、誰も頼ることができていないらしい。ちなみに今回の不倫に関しては、元夫の職場に報告したので、元夫は実の娘との約束を裏切って、不倫相手とその子供を優先させたクズ野郎として、職場で冷たい目で見られているそうだ。だが、慰謝料などの借金と不倫相手との生活があるため、辞めることもできずにストレスがたまる毎日を送っているらしい。一方、私は実家に戻り、両親と娘と4人で暮らしながら一生懸命に働いている。娘はもう夫のことをどうでもいいと思っているようで、最近はママのようにお仕事も家のことも完璧にできるかっこいい女性になりたいと嬉しいことを言ってくれている。そんな娘のお手本になれるように、私はこれからも仕事と家事を頑張りながら娘のことを大事に育てていきたいと思う。この夫は最低ですね。不倫相手をしていたことも最低ですが、娘さんを裏切って不倫相手の子供との時間を取っていたなんてひどすぎます。主さんも娘さんもそんな男と縁が切れてよかったと思います。これからは親子仲良く楽しく幸せな生活を送ってくださいね。
最後までご視聴ありがとうございます。もしよかったらチャンネル登録よろしくお願いいたします。では次の動画でお会いしましょう。